再出発するこの軌道の名前が新しく変わります。おお、おお、俺が勝ったらな、瀬名ちゃん俺についてもらおうか。そんな話聞いてないよ。あなたの名前言ってみよう。今までありがとう。いやー、ニューバージョン、ハムアウトンプレイニューバージョンでお届けしてまいりました。この顔がもうたまらないですね。行ってきますよ。青しかし、わー、ジェイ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 、お前らいつまでもな仲良しこいつでやってろ。ふざけんなお前らいつまでもな。お前ら仲良しこいつやねんか。お前らアホなんちゃうか。こんな会社どこがええねん。お前ふざけんなよ。お前俺いつでもやってるわ。お前らお前らみたいなんかなトップ立てるからないつまでたっても上がるのじゃ。お前いつでもやってるか。お前すみません
それではここでご来場の皆様に H ミスター雁之助選手より皆様に新年のご挨拶があれば待ってました。さあブレンバスター、いよいよ杉崎さん2000年明けましておめでとうございます。新ミレニアムがミレニアムがスタートしましたけれどもね。正月早々どうしたんですか。え、ニューイヤージェネレーション、あっと、あららら。さあ2000年、まずこのブレンバスター、斉藤さん最初の出演者は違うんですけど吉田雁次郎さんがですね、確か吉田雁次郎さんですか、どうしたんですかね。73歳ということでね、まあ新春早々ね、お年寄り、これから2000年代はこれキーワードお年寄りですから。どういうことですか、はい、H 雁之助じゃないですかパスもちゃんとねつけてますよ、おっとおっと、ちょっと待って、ちょっと待って、慌てて H 雁之助が今門付き袴で登場あ、これ3人でチームなのかな。いやこれね、雁次郎さん暴走したんじゃないですか、これ。あ、勝手に来ちゃったんだ先に。いや、なんかあるんだ。皆さん、新年明けましてはい、おめでとうございます私もいいですか。どうぞどうぞ。私もいいですか。はい、皆さん、元気ですか旬ネタ来そうですよじゃいつものやついきましょうか。いいですか。お、初っ端からいきますよ。おいっすおいっす、おせちもいいけど。なんか難しいことお客さんに要求しますね。とりあえずおいつも出ましたし、ね、2000年ついに始まってしまいました。まあそれはそうとしてね、さっきから気になることがね、今日もなんで雁次郎さんがいらっしゃってるんですけど。当たり前じゃないですか。え、雁次郎さん私たちのマネージャーですよ。いや嘘聞いてないよ、そんなやつ。マネージャーなんだからそんな聞いてない、誰が決めたの。そんな細かいことはいいからね、2000年ミレニアムなんだからね。あー、チームにマネージャーが誕生しました。どうですか、はい、話は全然変わるけど、うん、紅白歌合戦とか見た。見たよ。見た。もうね、やっぱり何、最後のサブちゃんの祭り、ああもう聞いた時にはね、本当日本人に生まれてよかったと思った ね、俺ね。皆さん見ました、紅白、うん、すごかったわ。見た、うん、あれすごかったですよね。サブちゃんとかね、消えたりね、小林社長が消えたりとか。全然全然消えたの三河健一、うん、三河さん。あれコロッケでしょ。違うでしょ違うでしょ何の話をしに行ってもいいんですかこの。いやしょうもない、ね、しょうもない世間話。それとしてね、まあ、冗談はさておき、 FMW が平和になったってことですよ。今日はとりあえず皆さんにですね、ご報告が、重大発表があります。重大発表ですか。重大発表です。ですね、冬木コードいなくなって秋になってたコミッショナーが正式に決定いたしましたんで。おお、お雁次郎さんです。違う。おコミッショナーだ。大拍手ですよ。いやいや、雁次郎さん貫禄十分ですからね、コミッショナーの。コミッショナーは違う。コミッショナーは違う。あ、違うんだ。すいません、雁次郎さん。ですね、非常にお忙しい方なんで、残念ながら今日はね、会社の方にはちょっとお越しいただけなかったんですけども。誰ですか。とにかく皆さん、必ずご存知の名前ではないかと思います。お今日はですね、僕、手紙の方を預かってきてますんで、誰だろう、ちょっと彼に代読させていただこう。誰でも知ってる人。直筆ですか。はい。誰でしょう。まさか斉藤さんじゃないでしょうね。私ですって言うんじゃないですかね、この人。違いますかね。あ、いや、分からないですよ。前冬木行動でしたからね。次にシンプルになってます。とにかく、皆さん、仲良くやってください。ですよ。三遊亭円楽。これ、これ本当なんです。本当ですかこれ。あ、ネタだと思ってた。あ、ネタじゃないんですね。あら、おー、円楽師匠。なんか今日会いたかったな。本当だから。あら、あの円楽さん。もう今あの円楽さんは円楽師匠。大マジ。マジ本当の。そうそう。あ、やっぱりね、FMW がね、エンターテインメントと歌ってる以上、はい、日本のエンターテインメントをね、うん、語る上で欠かせない人だと思うんで、やっぱこの人にぜひお願いしたいなと思いまして。はい、円楽さんは元格闘家ですから、今日はね、とりあえずそうなんですか。難しいんで
残念ながら会場をお越しいただけませんでしたけども、また会場の方にも来ていただけることがあると思いますので、楽しみだ。その時にね、みっともない試合して恥ずかしいところを見せるわけにいかないんで、頼みますよ本当に。座布団取られちゃうんですからね。座布団ないから。いや、あの辺のお姉さん。いや、座ってないと思う。座布団、まあ、とりあえずね、そんなこんなで、そんなこんな今年も始まりましたけども、はい、まあ、新年一発目、お椅子も出たんで、僕の方もやらせていただこうかと思います。よろしいですか？はい。付き合いが、付き合いがいいな。お楽しみはこれからだ。いやでもね、斉藤さん、はい、新コミッショナー三遊亭楽さんに決まって、まあ勘次郎さんもこの二人のマネージャーに決まって、おめでたいこと尽くしなんですけど、めでたいですね。今日はだって冬木さんが、はい、冬木コート、そのさっき名前出た追放されたはずの冬木コートは今日、去年からずっと言ってますよね、今日後楽園に行くっていうの、打ち壊しに来てやるみたいなねことを言ってますけど、まだでも姿見てないですよね。私は全く、斉藤さん今日何時に行きました？来るとは思ってない。僕、私はもう4時半ぐらいに入りました。僕4時に行きました。嘘ばっかり。ですよ。そんな早く来てないでしょ。あ、でもいいチームだなこれね。え、あ、いい3人組だ。なんか心なしかあれですね、ガンジロさんとガンちゃん似てますね。ひょっとしたら隠し事とかじゃないでしょうね。ねえ、なんかそんな気がしてきましたけれどもね。あ、さあいよいよまず2000年の最初のゴングを聞きましょう。でもね、その冬木さん来るって言ってるしね。あと大日本プロレスの小鹿社長さんが、ね、そうなんですよ。ちょっと不穏なね、まあ、噂を耳に聞きましたけども、中には入れないと思うんですけど、会場の、はい、ちゃんとセキュリティいますんでね。まあその辺はせっかくおめでたいですからね、しっかりとこうシャットアウトしてほしいですよね。さあそして おめでたい尽くしといえば今日はね、このウィリー高山、はい、目白押しですよ。あ、ちょんまげ頭、ほら、あら、本当だ。あー、そしていつものように金髪の射程、弟子2人もいましたね。弟子1人なんか変わった？いや、一緒です。一緒ですか？ちょっと髪が伸びたんだ。伸びたんだ、髪が。はー、ひどー、どうしたこの頭。格闘家のウィリー高山です。あ、そうだ、ウィリー高山だ。ヒロじゃない、すいません。おい、メガネ、メガネ、お前正月何やってた？押すってなんや。あれ、あ、今日はね、パスカですよ、パスカ伝説の。あ、さあこのオフスプリングプリティフライのテーマソングに乗りまして、一体登場するのは誰なんでしょうか。誰ってタレックパスカですよ。本当ですか？なんか噂によると今シリーズ全戦参加というのでもう今耳にしたんですが、あのね、本当だ、1回で1試合で人気者だったんだから。パスカね、待ってましたというこの大歓声。すごい。いやー、相変わらず悪そうな喧嘩番長が今、新年早々まさにこの FMW マット、台風で、ね、タレックパスカ台風吹き荒らさんという感じですよね。あ、入れ墨の数増えたんじゃないですかこれ。あ、通訳さんもいます。マイクが通ってないですね。マイクが入ってないですね。マイクが入ってないぞ。I do not believe that you are a student of Willie Williams. 私はあなたがウィリーの弟子とは信じていない。あ、でもバンダナ示してますよ。I don't believe you're a fighter yet. あなたを格闘家としては認めていないんだ。お前俺に負けたやないか。と通訳してください。I beat you last time. まあ確かに。そうですね。見事に負けましたからね。My guard was down. 油断した。それはあるかもしれない。ね。油断してたかもしれない。I am looking very forward to seeing how strong you are tonight.今日はあなたがどれだけ強いかを確かめに来た。行くぞ。
行くぞ行くぞってあんた、あなたが行くんですかって感じですけどもね。西格闘技戦3分ご覧のあの通訳の人は一体何者なんですか。202パンドタレクパス、おおすごい、タレクパスカリ神の、あの神ゲーム投げてきた人気になるな、ね、待ってますが、なんかサラリーマン風の方でしたよね。おそらく会社で辛いこととかあるんでしょう、きっとタレクパスカに夢を託すぐらいですからね、よっぽど辛い目にあってるんですよ。さっきね、油断したって言ってましたけどね、はい、我々だってあの今ウィリー高山ですけどね、うん、人があそこまで空手やると思ってなかったですからね。そうですね、これは油断はあったでしょう、確かに。そうしますと、今日が本当のこのシングルマッチと、あ、リングサイド見てください、チョコボール向井さん、ほらあれもう今日からはほら、あの一からちょっと待って、でも今テレビではパスカの、ね、タレクパスカのあれですよ、ほら、彼赤コーナーについてます、ね、いやだから基本的にもうリング係、そっか、そうリング係で、はあ、はい、さあ3分5ラウンドで行われます異種格闘技戦。いやなんか新年なって一発目から刺激のある試合ですね、これまたね、この前蹴りだ、ちょっと足が短くて届かなかったような前蹴りですけど、おー強烈なロー、強烈なローキックパスカオのジャブはすごいですね。さあおっと、今のローもほとんど効いていないか。これね、うん、パスカの弟子としては、ウィリーの弟子、ウィリーウィリーが持ちまって、右ロー、右ロー、あー、右ハイだ、去年より不甲斐ない、全くなすすべないですね、軌道がね、強く、軌道じゃ、ウィリー高山が強くなってるんですよ。ウィリー高山が強くなってるんですよ。そういうことですね。おお、ジャブが入っている。全くなすべありません。いや、ウィリーが強くなってるんでしょ。だから言ったでしょ、このインチキ、インチキだって、杉田さん。私は僕はね、ウィリーが強くなってるんだと思いますよ。ウィリーがそれだけ。斉藤さんもね、あの頭丸めたんだ。え？もうちょっとこう、徳の高いこと言ってるんですよ。徳の高いことを言ってるじゃないですか。マウントからさあ顔面に、あれ腕ひしぎ狙ってますよ。さあ腕ひしぎを、パスカはこう見てもスラム育ちですからね。スラム育ち、僕のやっぱ命がけの喧嘩ね。おーっと完全にウィリーの右腕が伸びきりましたが、あっさりとロープレエスケープ。貧しい青年時代はあのドブネズミとか食べてね、食いつないできたそうですよ。どっから得た情報ですか、それ。小耳に挟んだんだ。小耳に挟みましたか。さあ、おこれもロープエスケープ。あ、ウィリー高山やっぱりリーチありますからね。体では高山がね、うん、一回り大きい。関節技もね、なかなかいいポジションで決めます。決めないと。なんかお正月っぽくていい試合ですね。そう簡単にお正月っぽいっていうかね。さあ、おーっとローが効いています。ローが効いています。うわー、すごい音が聞いている。あ、しかし。倒れませんね。執念で、さすがパスカ。執念で右のローを返していく。いやパスカはね、打たれ強いんですよ。打たれ強いですか。さあ、お今のはミドル。カスタカ、ね、さあ膝、あ波の格闘家なら倒れてますよ。もうとっくに KO ですか。さあ、おっと膝がうわーっと、これはレバーのあたりをと捉えている。危ないですね、危ないですね。手で防御してますからね。あ、ちゃんとあれですか、リベンジしました。あ、今のはレバーに、これはちょっとそろそろあのレフリーがストップしないと大変なことになりますよ。あっと、ここでダウン。いやーパスカやはり不甲斐ない結果となって、あ、ここで第1ラウンドが終了いたしました。カウントを止めんのね、途中でゴングに助けられましたけれどもね、タレックパスカ。さあ今非道のね、非道失礼しました、ウィリー高山の余裕の表情がね。この休憩中の音楽は何なんですか、このやっぱりリラックス、インターバル中の音楽が気になるんですけどね。これ誰のリクエストですか、これは。さあ、分かりました。パスカですか。シャレてますね。シャレてますか。パスカはやっぱこのあれですね、音楽でねえ、こうただ斉藤さん、ね、アドレナリンをカーッと盛り上げていくんでしょうね。あの冬木さんとかね、うん、あの小橋に来ようなんていうのと、これ体を張って我々は阻止しなきゃいけないんですよ。まさにこの平和の象徴のような今、ええ、インターバルだったわけですね、ええ、杉崎さんが体を張って
阻止 し、ね、していただかないとね。斉藤さんが、さあ、おあ STO ですか今の、うん、斉藤さんが阻止しなきゃいけないでしょ、高い給料もらってんだから。なんてこと言うんですか、杉田さん阻止してくださいよ、大きい体してるんですからね。おーっと、あー、嬉しげ嬉しげ、2ラウンド20秒勝者ウィリー・フガイマー。またしても不甲斐ないぞ、ね、タレック・パスカー。いやいや、これはね、不甲斐ないっていうよりもね、うん、高山が強くなったんですよ、やっぱり。まあ今の見事な腕ひしぎの入り方といいね、うん、もう電光石火でしたから。これ はパスカーも認めんわけにはいかんでしょう。いや、もうここまで完膚なきまでに叩きのめされましたからね。さあ、あ、パスカのね、右腕が完全に伸びきってしまって、おお、あら、あれ、これはなんということでしょうか。これはパスカとウィリー高山、電撃和解ですよ。電撃コンビですか、これは。コンビですか、コンビ。うわー、また一つ、僕は彼らのファンになりました。もうまた一つ一気臭いタッグチームがなんか出来上がりそうですけれどもね。これ結構強力な軍団ですよ。2000年に向けて強力な軍団、弟子2人いるし、弟子、あ、現時点ではあの、ね、軍団としては FMW では最大派閥かもしれませんよ。あの、ウィリアムスもいますから。数の論理から言いますとですね、はあ、これ楽しみな軍団登場しましたね。これ軍団ですか、俺なんて、ウィリー軍団ですか、これは。ああ、さすが斉藤さん、ボキャブラリーが豊富ですね。そのままじゃないですか、それも。まあでも多分そうなるんじゃないですか ねウィリー軍団としか言いようがない、言いようがないという。いや、もう新年早々賑やかな大会になりました。ちょっと待ってください、杉崎さん、体を張って阻止、あっと、チョコボールがまず、おっと、危ない。杉崎さん、体を張って阻止しないといけないですよ。あんな怖い顔の人は、体を張って、杉崎さん、ちょっとあれは確かグレート小鹿さんじゃないですか。大日本プロレスの社長、グレート小鹿、殴り込みだ。金もらい軍かい、この野郎、出てこい、この野郎。今金村を呼んだ、金村がね、2日に大日本乗り込んだんですよ。まあそれもね、あの、おっと、金村出てきました。あ、さあ西側から今金村が来てやったぞ、この野郎てめえ。小鹿さん怖いね。怖いです。あの、花始めなきゃ。おい、この間後楽の方へ、うちの2日の日来たの嘘じゃねえだろうな。来てやったぜ、お前の答えに対して。ところでおっさん、チケット買ったの？アホ。てめえ、この間3人で来たぞ、この野郎てめえ。3人で来てタダで入るやつ、俺ら2人でなんで買わんといけない、このボケ、この野郎。大日本行ってもこんなに客おらんかったやろ、アホ。わけわかんない。お前のところキャリア9年や、俺の5年や。え、5年だと半分でよか。何や、意味ないじゃん。何一緒だ、このボケが。さっぱり意味わかんないです。さっきのチケットロンドンファッションがなんかわかんない、偽物にすんな、お前。え、やるんだ、本物せんかい。本物せん、これアホ。お母ちゃんに一応内緒なんや。本物顔でこすったなくなる、いい格好せんとやめとけ。うちのリングは本物やい。なんだ、さっきの、え、お笑いかい。吉本の下請けに入れ、お前ら、バカ野郎、お前。この動画はね、むちゃくちゃ面白いです。ではおい、やるよ俺は。ほんまかい。お前とはせえへんのよ。お前みたいなおっさんとはせえへんのよ。当たり前や。俺が出る必要なやつ、山川選手がいるか、お前やったらよ。お前もよ、過保護か、お前。こんなじじい連れてくんなよ。俺お前と試合やるんやぞ。アホ、てめえ、この野郎、お前。狼少年になるな、この野郎、お前。狼少年じゃない、ハッタリコキや。アホ、この野郎、お前。レスラー、口先やれへんぞ、お前。試合してなんぼのもんじゃい。分かってるよ、このボケ、この野郎。次の後楽ホールは2月の22日やい。ここじゃい。やる気があるんかい。汚いベルト持ってるらしいんけ。そのベルトかけてやらんかい。どなんだい。小鹿さん、どこの方言なんですか。ベルトかけて、俺のベルトかけて。お前、この前ベルト取られたからな。俺のベルト、お前のは取ってあるや。山川なんか言ったり。この場でやってやる、ほら。おお、ダメだダメだ。お前ら、うちの親父バカにされた、お前、この野郎。こい、ほら。いいから、こい、ほら。おっと、山川が
おお、しかし小鹿社長は止めました。これはね、でもね、金村はね、はい、今日ね、市原とのビッグマッチが待ってますからね。これ山川がいくら挑発しても山川もいけませんよ、これちゃんと試合ね。ねえ、ほら、このボケ、今言ったこと絶対分かったから約束守れよ。おお、まっすぐ守る。使えずにお前調印式であれば。何この野郎、何言ってるこのボケ野郎。おいらもこの間来たんや、うちのリングにお返しに来たやつは何で帰らない。俺以外のちゃんと挨拶してやろ。明けましておめでとうって。おっと、これもバカ野郎、お前そんなのいらんの、この野郎バカ野郎。約束守れ。このおっさんの顔で書いたら、2月の22日忘れんな、分かったか。おっさんも来てみりゃ、2月の22日日本プロレス界の化石を連れて帰れ。ほんま来いな、金村の肌背負って来い。待っとるけ、当たり前じゃい。ショート、うちら招待券一丁出さん、全部有料じゃ、よしとけ。いやー、何かね、仁義なき戦いと言いましょうかね。極道の女たちのワンシーンを見ているかのようなね、セリフの連発でしたけどもね。最後は僕は子供の頃から、ね、山川、これだけは言わせろ。待て、俺が今日な、今朝な、お前グレート小鹿が高血圧で後楽園の入り口で脳卒中で倒れた夢を見たんや。正夢にならんように、お前この日本プロレス界の化石をお前ちゃんとグッとテイキャーして家まで送り届けろよ。これでも山川もいます。確かにグレート小鹿のように大日本プロレスのデスマッチは進化してます。でもグレート小鹿は退化しております。試合前に来ちゃいました。明けましておめでとうございます。金の字大日本で頑張ります。誰なんだお前は。今のは何だ。誰なんだお前は。いや、しかし見事ですね、金村が。いやいや、でもね、これね、入れちゃいけないんすよ。まあそうですね。でもね、ちょっとセキュリティどうな。いや、でも冬木さんも心配やね、こうなると。いや大丈夫でしょ、それはいくらなんでも。冬木さん目立つからな。小鹿さんはほら受付ちょっと止めらんないでしょ。冬木、ね、さんはね、あの後ろから見たらおばさんにそっくりですからね。あ、そこら辺のおばさんだと思って入れてしまうかもしれない。スーパーのビニールとか持ってね、買い物かなんか持ってたら。今日はいろんな顔ぶれがね。しかしね、小鹿さんの相変わらずのめちゃくちゃな論理、いや論理組み立てが、ね、かなりおかしかったですけどね。子供の頃から小鹿さん、僕プレスラーでね、一番か2番目ぐらいに大ファンだったの小鹿さんなんですよ。極道コンビね、やっぱ面白い、アジアタック、はい、面白いね。面白い常人ではあの理解できない論理組み立てしますからね。相当怒ってんでしょうけどね。相当怒ってんでしょうけど、怒れば怒るほどおかしいですもんね。怒れば怒るほど、学校の先生とかだったら俺ら怒られますよ。怒られます。怒ってんのに笑ってたらもう本当にね。さあ、そして第2試合をご覧いただきましょう。中山香織対あのネオレディス井上京子という。いやー、お正月っぽくていいですね、キョンピー。さあ、井上京子のテーマソングが今後楽園ホール、この FMW マットのシンクのマットに、あのまさに女子プロレスを超えた怪力井上京子が入場戦というところであります。おーっと、ちょっと待ってください。ジャージを着たまま今京子がゆっくりとジャージを着たままですよ。キョンピ、何言ってんですか。いや、僕はあのよく親しい。キョンピですか。キョンピ、あ、ちょっと待ってください。今、あーっと、そのまま本部席ですね。あれあれ、試合は、試合が組まれているはずなんですが、これは中山としてもどういうことなのかという。キョンピはいつ見ても綺麗だな。俺はあの別の仕事でですけど、一緒にお風呂入ったことあります。誰とですか。キョンピーと。キョンピーといい体してますよ。え、見たんですか。一緒に風呂入りましたからね。いえ、お風呂入ってちゃんとタオルとか巻いてたんでしょ。巻いてましたけどね、いい体してた。これいい体ですよ。レッサー触ったらね、岩風呂だったんですよ。触るなよ。え、岩風呂だったんですけど、俺岩かと思いましたから、ね、そのぐらいいい体してる。岩みたいな体してる。はぁ、あれ、そんなこと。元気が入ってきた、元気が。あれ、これはどういうことなんでしょうか。いや、美しすぎる、いつ見ても。ちょっと待ってください。これはどういうことですか。ああ、さあ今マイクを取りました。おっと、マイク入ってない。
ちょっと照れ笑いですけど、ね、おい、あのうち明日開幕戦だからちょっと刀出しに来ました。あのちょこっと相手してやるからよ、かかってこい、いつでも。明日開幕だろ、明日開幕だって。おっとさ、中山がそして元気に突っかかっていく。これはね、中山としてはあの FMW 女子の威信にかけてもですね、でもね、体の大きさだいぶ違うね。こんなね、舐めたことをやられたんじゃね。まあただね、体の大きさだけじゃないですからね。そうですよ、うん、体の大きさだったら中村アナウンサーだって相当強いよ。最強でしょ。あ、あっさり変更です。元気ミサイル、あは元気対中山ということになりましたけれどもね。お客さん大丈夫かい。お客さん大丈夫か。元気そうなお客さんでよかったよ。よかったですね。笑ってる笑ってる。お年寄りとかじゃなくてよかったですね。元気のお客さん。危ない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 ですよ。これ中山相当頭きてますよ。そりゃそうでしょう。中山は今破壊魔王ですね。破壊王ですか。先月もうね、1900年代の話になりますけど、はい、去年の最終戦ではほら、うん、ね、元川を破壊しました。病院遅れにしてしまいました。衝撃のね、膝破壊、肘、これはね、肘の破壊でしたね、ええ、大波乱大波乱、ええ、大波乱ですよ今日は、今日はね、もう第1試合からだって小鹿さん来たでしょ。あの平和なね、平和な試合が繰り広げられるのかと思ったら今日はね、あとね全部大波乱ですよ。会場もこれ超前だけど顔ぶれも賑やかですよ。賑やか各団体の選手の皆さんも気がしちゃってますよ。あ、そうですか。え、気がつかなかったの。いや、私はちょっと今隣の隣に島田裕二さん座ってたじゃん。いや、レスラーじゃないじゃないですか。レスラーじゃないけども、あとあれ、そんなあんまり嬉しくない。アレクも来てるよ今日は。あ、アレク来てましたね。アレクさんと大塚選手も来てます、はい、あと日高行くとも来てますよ今日は。あ、そうですか。ええ、さすがですね杉崎さん。斉藤さん、いろんなとこチェックチェック。いや、私あのリングの上に集中してますんで、常に私はリングの上に、ね、集中して、あの皆さんにこの興奮を伝えようということで使命に燃えてますので、ね、斉藤さんその係ね、ええ、僕あのいろんな記録を見渡すから、いいコンビでいきましょう。いいコンビでいきましょうね。2000年は仲良くしましょうよ杉崎さん。これ斉藤さん、ええ、中山でもちょっと今ピンチですよ。でかいですから、うん、あの場外戦はね、ラフは中山はあの、ね、だいぶ鍛えられてますけどね、はい、これはでもね、元気はね、横幅もこれ増えましたんでね。昔はあのひょろっとしてたんですけれどもね、ここ1年でもうものすごい体がっしりして、なんか強子と上背は強子よりでかいですからね、全くこの引けを取らないファイトを実は展開しているわけでありますが、さあ中山、なんとかここはテクニックとスピードでこの元気をかく乱してほしい。中山そうはいかんよ。さあ中山、これはね、意地を見せてほしい。おお、張り手、そうだそうだ、やっぱそういうね、意地を見せてほしいですよね。そして、おお、フランケンシュタイナーの儀式。おお、中山、いい表情していますよ。爆乳だ。あ、これはしかしね、今爆乳関係ないですよ。いや、爆乳スープレックスですよ。何言ってんすか杉崎さん。いや、俺てっきりなんか見えたのかと思って。もうリングの上集中しないからね、そういうことになるんですよ。さあ、おお、これ中山どうしました。組織の DDT はね、これ長身の選手には実によく効きます。おっと、カウント 2.8。 2000年になってから中山は変わりましたよ。あの、やっぱりね、下で見てるね、キョンピーにね、あの見せてないですか、キョンピーって。お客さん、あの視聴者の皆さん、わかんないですよ。井上京子ね、井上京子ね。おーっと、これはまさに16問キックといった感じ。うわー、今の技は何でしょう。そのまま膝でフォール。うわー、中山撃沈だ。うわー、もうキョンピーが、京子は帰るよ。いやー、ネオレディースに完全に踏みにじられた形になってしまいました。 FMW 女子。あ、京子、何も先生帰ったよ。見向きもせずに控え姿勢とそそくさと帰っていきました井上京子。飲みすぎたのか、なんとふてぶてしいことか。あー、おっと、そして元気がマイクを取る。肩慣らしにもなんなかったよバカ。うわ、そんてこと、そんなことないでしょ。それは言い過ぎ、肩慣らしにはなったでしょ。いやいや、失礼しました。そこ
刀なしなんて失礼ですよ。刀なしには負けそうだったじゃない、もうちょっとあわやですよ。なんてこと言うんですか本当に。俺の見た目では中山勝ってたよ。勝ってましたよ中身ではね、ええ、いやしかし中山ねちょっとこの敗戦はかなりショックかもしれませんけれども、いやでもね中山は確かにね強くなってる、なってますよ、ええ、あと一歩というところまで行きましたからね。いやしかしちょっと FMW 女子もこれネオレディースの介入によってですね2000年でもね暗雲と言っていいんでしょうか。はね、はい、はね FMW 女子をねあの強くするために来たって言ってたし、ね、そうなんですね、そうかそうか、わざと、あ、穂坂の復戦ですよ。あ、もう次から次と今日はいろんなことがもう新春からてんこ盛りです。なんかおせちのねような感じですけれども、第3試合です。30分一本勝負。俺はまた今日島田裕二が放送席に乱入してくるんじゃないかと思って怖かったんですけどね。穂坂秀樹復帰戦6人タッグマッチ。さあ穂坂がまた、いやー象ですよ象。穂坂は久々に象って、そんなえ可愛いじゃない。いやいや象のように大きくてたくましいと言ってる。久しぶりに見たらなんか顔がすっきりしてますね、うん、ベイビーフェイスですよ、ね、けど中野俺たち3人同級生だ。しっかり定着チームのリスペクト、同級生の3人の入場であります。中川浩二そして邪道下道、おー WEW のベルトを持ってますよ6名。まあ今や冬気なき今このチームのリスペクトはこの3人の同級生でですね、これ与え物を支えていかなければいけないんですけれども、ちょっとあのいわゆる2000年チームのリスペクト果たしてどうなっていくのかというのもね注目されますが、2000年って言ってて2000年来ましたね、早いもんですよ。はい、ああ2000のねマークが背中に銘打たれていますけど、久しぶりだな、やっと復帰してきたのかお前で、誰だっけ。バーグ、せっかく怪我から帰ってきたのに大変だったんだぞ、本当に。で、誰。もう、見えてましたけどね、ネタが。洗い、手洗い歓迎ですか。中村さんに今マイクをこの後処理中村さん大変ですね。大阪秀樹福戦タグ30分1本勝負を行います。赤コーナー207パンド山崎直彦。で誰だったんでしたっけ。3馬球9パンド佐々木よしのり。クラクラと来ちゃいました私もね。225パンド穂坂秀樹。ひげもすっきり剃りましてですね、顔がフランス人形みたいな、なんかね、本当にベビーベース出ちゃいましたね。よっ230パンド金星ハンタージャノー217パンド中川チームのリスペクトですからね。あのね、本当ね、隙がないですよ。冬木いなくなってね、はい、あの雁之助もいなくなってどうなることかと思ったけど、うん、いいですね、やっぱりチームのリスペクトは。まあ、あのいわゆるジャゲプラス中川ということでですね、結束力さらに高めたという感じがしますよね。ねうん、なんかあのこうギュッと密度が兄弟の兄弟というかね、同級生ですからね。うんうん、何の同級生なんですか。いや、よくわかりませんけど、同級生みたいですね。プロレスはわからないことがいっぱいありますね。同級生ですよ、ね。あの井上京子もあの今日は試合もないのにペイントしてきたんですかね、じゃあ。プロレスラーですもん、試合あるなしにかかる、常に。このペイントも時間かかるでしょう。ね、先日冬木行動も同じペイントしてましたけどね。まあ、あとで VTR 見ても見てますけどね。結構大変みたいですよ。駒沢のネオンの大会ですね。そうですね、その前の記者会見。あ、記者会見、記者会見来た時。あ、山崎はね、髪の毛伸びてね、ちょっと男前になりましたね。もうなんかの選手としてもあの若返りましたね、ええ、何かあれですね、某コマーシャル の 関根さんのマネージャーのように髪の毛が増えて若返るという鹿間さんのような雰囲気。そうですか、ええ、そんなにですか。鹿間君よりはかっこいいでしょう。ゴマさんの髪の毛ある姿はかっこいいですよ。結婚できてましたもんだって。さっきの方がかっこいいでしょう、顔。そうですかね。
アンダーテイカーみたいな顔してますよ。アンダーテイカーですか。全くその例えはまとえてないような気がするんですけど。さあ、いや、大物感漂う顔って。あ、大物感ね。まあ、いずれにしてもこの2000年新たなるこのミレニアムはこの山崎佐々木のね時代ですからね。はい、なんだってね、パンクスともう渡り合って伝承しましたからね。やっぱね、次の千年にああいった貴重なものを伝承したのはこの2人だけでしょ。次の千年ってのは2001年からのこと。あ、2000年代からの。そうですよね。羨ましいですよね。本当にこの2人だけですよ、きちんと伝承したのは。そうだ、パンクスのプロレスリングをね。やっぱりね、戦う相手がいいとね、うん、レスラーも成長しますからね。はい、じゃあ何の世界でもそうでしょう。コンビがいいと相棒も良くなる。うん、だ斉藤さんも良くなるはずですよ。何の例えなんですか。何を意味してるのかさっぱり分からない。ちょっと下道の、ね、年明け一発目ですよ。ねえ、今やもうプロレス界でね。下道はでもね、新しいですね。いつももうだってこの2000のこのコスチューム、ええ、去年のもう、うん、おととしですか。去年じゃないでしょ、おととしでしょ。おととしのね、ええ、8月からやってますもんね。このコスチュームやってますから。早い我々より2年先行ってる、常に、うん、じゃあ今2002じゃなきゃいけない。ねえ、まだ2000で、しかもちょっと斉藤さん、何が言いたいの。先進んでるって言ったりも、いや、我々がやっと下道に追いついたということですね。あ、これね、下道はいくらテクニシャンでもね、佐々木のこのパワーね、パワーもろに受けるとやばいよ。佐々木は怖いね、笑いながらやってる、ほら、楽しみながら、ね、この佐々木、穂坂、山崎ってこれどうですか。これ、ね、私たちの放送席のちょうど真ん前なんですけども、うん、奥が見えないですよ、奥って壁みたいになってね。これ山崎も体大きくなってますよ。山崎、これ一回り大きく。山崎何食べてんですかこれ。山崎すごい、水入れて膨らむ仮面ぐらいどんどんでかくなっている。ね、斉藤さん、水入れて膨らむ仮面っていうのはやめましょうよ。話がせこすぎるわ。どんどんでかくなってますよね。もう今100円ショップにも売ってますからね、それの。そうですよね。久しぶりに聞きましたよ、俺は水で膨らむ仮面は。ちょっと古かったですね。さあ、そのしかしチームのリスペクトが2000年ですからね。チームのリスペクトにしかし佐々木が捕まってしまった。小坂がどれぐらい復帰してるのか、復帰っていうかどれぐらい復調してるのかこれ分からないですけど。あ、さあ、その小坂が今声援とともに久しぶりのマットであります。去年のね、アリーナの時にね、ちょっと僕話したんですよ。はい、はい、もうほとんどいいんだけれども、うん、少し不安があるっていうのが去年の11月の段階でした。なるほどね。で、あれから、だから万全を期しての復帰だと思います。12月からでも本当は復帰できてたんだと思うんですけど。そうしますと、そういう意味ではもう完全復調、まあ、リングに上がるときはやはり万全の状態で復帰したいという気持ちもあったんでしょうね。さあ、おっと、ここではちょっと押し量りきれない部分もありましたけれども、でもどうでしょう、表情を見る限りにはではですね、これはこのリングに戻ってきたぞっていうこの充実感といいましょうか、そういった非常に晴れやかな、ね、表情を見せてましたね。あとこの金星ハンター邪道の新年の動きっていうのも、うん、ちょっと気になりますね。そうですか。去年 の若菜瀬奈ちゃんのね、はい、市原選手引き離された試合、うん、はい、じっと見てましたからね。金の地と一緒にあそこで列見てました。行列になってましたね。この本当邪道選手というのはもう常に目光らしてますから、お腹いっぱいっていうことがないんですかね。一度はね、もうこの邪道との若菜瀬奈争奪戦は終結を見たんですけれどもね、完全に引き際は男らしかったようにも見えたんですけどね。まだ未練残してましたかね、あれ。ちょっと気にはなりますね。はあ、若菜瀬奈争奪戦にまた新たにこの2000年名乗りを上げてくるんじゃないかという杉崎さんの嫌な予感ということでしょうかね。まあ、それかもしくはですね、はい、もっと上狙ってくるかもしれないですよね。上って何ですか、上って。はい、いやいや、上って何の上ですか。選手として脂が乗り切ってきてるから、もう年齢的にも。あ、プロレスラーとしての生徒さん、女の話してじゃないんですよ。いやプロレスの話をしましょうよ。そうですね。ジャドー選手も十分上ですよ。ジャドー選手もね、一時期ちょっと体調ね、チャンピオンですから、壊しましたけどね、はい、
ジャドー選手 も完全な復調してるでしょ、はい、12月とか見てるとね、もう完全に復調してますもんね。そういった意味では、あの2000年はこのジャドーゲドー、ますますの活躍が期待できるということで、ジャドーゲドーはちょっとこの2000年は、2000って言ってただけあって、なんかやるんじゃないですか。これただね、あのジャドーゲドー中川っていうのは、はい、あのプロレスのテクニック的にはもうこれもう本当ナンバーワンの本当3人だと僕は思うんですよ。ある意味ではこのバットでも、なんていうか、おお、すごい体当たり、まさにただね、戦車ですよ、戦車。このうわー、うまい、こういうのですよね、あのブルファイト。おっと、しかし今の保坂のタックルもすごいですよ。これね、保坂が完全復調してればね、この3人のチームはすごいですよ。タックル、タックル、うわ、保坂と佐々木がタックル合戦。あー、ガウジングでね。さあ、ガウジング対タックルというテクニックとパワーのぶつかり合いということになりました。ここではパワーが勝ったか。うわ、しかし中川は恐ろしいな。インサイドワーク対パワーだ。おー、すごいタックル二重走。さあ、そして場外戦、場外戦、佐々木と保坂ってのは何ですかね。意外と言っては失礼かもしれませんけれども、この2人タッグ組むとこれ相当恐ろしいものがあるんじゃないですか。相当強力なね、パワーコンビですよ、これ怖いですよ。日本人離れした超ド級パワータッグが2000年に名乗りを上げる可能性出てきましたね、これね。おまけにあの誰に対してもよく言うことですけど、保坂選手の場合は特にね、特にレスリングは基礎が見てくるんですよね。そうですよ、昔はサブミッションアーツレスリングなんですね。もうびっちりと寝技から鍛えられてますんでね。かつて相方 の、 あの木村光一郎も大活躍してますしね。大活躍してますよ、負けちゃいられませんよ。はい、さあ、あー、どうやらちょっと細子もなんかでもあの一時期あのチームのリスペクトにいじめられてた頃は顔が吹き込んで見えましたけどね、苦労して。やっぱりね、このどうでしょう、まあ言い方あれですけど、いい休養というかリフレッシュの期間になったかもしれませんね。リフレッシュは必要です、人間にはね。何かこう達観したようなあの、ね、表情にも見受けられます。お、今の山崎と佐々木の連携も見事だ。現場と レスリング行ったり来たりしてた頃とは違いますよ。そうですね、あの時はもう何か悲壮感が漂ってましたけれども、夜あの、ね、ガードマンの道路工事のね、寝る時間なかったですからね。寝る時間なく働きながらでしょ、吹け込みますよ、それね。さあ、山崎が飛ぶ。さあ、まさにスーパーフライのお株を奪うかのようなヘッドバットカウント。山崎は体大きくなって破壊力が増してますよね。山崎は、ね、足が長いですよ。山崎はあの普段のスタイルもすごいんですよね。結構おしゃれなんですよ。うわ、顔面です、今。あ、厳しい。金星ハンターやることはさすがにえぐいですね。さあ、そう、佐々木がまた、うわ、行かれる男、佐々木義則、がっちりと、おお、中川もバッタバッタと切り崩していく、大立ち回りだ、佐々木義則、なんか桃太郎侍みたいですよ、うわ、何かね、悪行三昧のこの小悪党どもをバッタバッタと、切り落としていくという。さあ、その佐々木義則カウントはしかし 2.8。 悪党はないでしょう、失礼ですよ、同級生チーム。大悪党ですね、失礼しました。ただ相変わらず言葉尻を。さあ、あの佐々木が桃太郎侍に見えたっていう斉藤さんの目も心配なんですけど、ね、桃太郎侍には見えないでしょう。私もつい勢い余って言ってしまったという。いや、いいものじゃないんですか。ついつい、あ、ビルディングボム、すごい。今レフリーが2メーターぐらい上がりました。保坂が復帰したらこれはね、FMW にとってね、ものすごい強力なパワーフルな、すごい状況に陥っているぞ。保坂いいね、やっぱり。今のビルディングボムはまさにその言い得て妙な技でしたね。ビルディングですよ。ああ。けどああいうのね、シャッていくのうまいね。このボバクは、うわ。さあ、そしてジャドーも復活してきたか。さらには中川、うわ、それにしてもこの辺りはあっという間に形勢逆転していく。チームのリセットうまい。
と、これも赤カウント 2.8 で返していく。中川はやっぱりすごいレスラーですね。うまいだけじゃなくてスピードもあるし ね今までやられていたはずなのにね、汗一つかいてないような顔ですよ。さあ今度はジャドリング中央から、おーっと垂直落下を狙ったんですが、ここはうまく山崎がかわしていく。あータックルだ。はあ、ああああ、今のはちょっと山崎中途半端だったか。これは三角締めか。ああ完全に入っちゃった。三角締めリング中央、危ない危ない、得意としてるんですよね。危ないサブミッション、危ないぞ危ないぞ。さあ山崎、ちょっとね山崎の表情がうつろになってきた、ね、危ない。さっきちょっとね上の方なんて言いましたけどね、はい、ジャドー選手はそっちの方の目論見もあるみたいですからね。あの格闘技路線、あバーリトル時計って言うんですか。はあジャドーがですか。そっちの方面もあるみたいじゃないですか。なんかね自分の本人の中には、まあ、喧嘩強いですからね、うん、ジャドーね。今年はひょっとしたら桜庭あたりと、それも楽しみですね。あるかもしれないですよ。桜庭とですか。桜庭敦子じゃないですよ、桜庭。さあカウントは、カウント 2.9。 桜庭敦子でもいいな、気持ちだ。今のね下道の技見ましたか。見ましたよ。見てなかったでしょ。桜庭敦子のことばっかり考えてる。いいじゃないですか、役割分担、役割分担、役割分担で。さあエルボー串出し、さらにラリアット串出し、もう一発。山崎やばいぞこれは。あーこれはね、これはダメだ。スーパーパワーボム、これは殺人フルコース。うわーものすごい高さ十分。ちょっとこれもカットに入れるような状況にはないぞ。あーさらにジャドーが虎視眈々と起き上がるのを見計らって、うわーこれはカウント3入ってしまった。やっぱりきっちりとね、きっちりと勝利はものにするというねチームのリスペクト。いやさすがですね。かつほっと言いましょうかね、ポイントをもう熟知しているという感じですよね。一方対照的なのは敗れたこの若き3人ですけれども、まあ、しかし直線的なファイトではありましたけれどもね、その底知れぬなんて潜在能力っていうのは見て取れた試合だったんじゃないですか、ね、これあの FMW は死んでしまうまたどんどん増えましてね、はい、さっき僕も死んでしまう皆さんちょっとちらっと見ましたけど、すごいのが入ってきてますから。大きい死んでしましたね。そうあのオダムドーもびっくりみたいなのがオダムドーですね。はあ、いやそれにしてもあの顔つきもね、そう実にこのなんて言うんでしょうか、顔も結構いい顔してね、陸軍大臣みたいな顔してましたから陸軍、ああなるほど。さあ、あれですね、保坂よかったね、完全に治ったみたいで、どうでしょう、この試合ではちょっと完全燃焼ということにまではいかなかったと思うんですけれども、あの保坂自体の体調は完全に戻ってきていると見ていいでしょうね、これね。明けましておめでとうございます。長い間お待たせいたしました。待ってなかった人もいるかもわからないですけど面白い。とりあえず半年の遅れは大きいと思うんで、一生懸命頑張ってなんとかみんな追いつきたいんでよろしくお願いします。本気は待ってほら、ね、見ました今の。もうちょっと最後は言葉に詰まるシーンもありましたね。やっぱりレスラーも嬉しいですよ。やっぱりねプロレスラーってのはこのリングにねこう復帰こう長いこう挫折を経て復帰した時っていうのはこう感無量の思いが込み上げてくるんでしょうね。そうです。さあ保坂今後のね活躍に期待したいですね。期待しましょう。はい、まあでも本当何はともおっと、さあ、第4試合。あれ、一夜のあれですか。あれ、ちょっと
止まってください。おいおい、今なんて言いましたか中村さん。それは杉さんが立ち上がらない、立ち上がらない。草薙浩二郎さんっていう俳優さんいますよね。草薙浩二郎じゃないの。誰ですか。あの大都会とかに出てた清原みたいな顔の刑事。さあ草薙純さんですよ。草薙純って言った。あの見事なくびれ女優、横浜でほら放送席にいた。ゲストでこの放送席に来ている。このくびれは、あのウエスト見て、いや、ちょっと斉藤さん、あのウエストどうなってんすか。ねえ、仕組みが知りたいよ。もうニカメさんがぜん張り切ってましたけどね、今ね。これどういうこと、どういうこと、ちょっと説明してもらおうか。これいや、場内騒然であります。僕のマネージャーの草薙純ちゃんです。おい、なんでこんなにモテるんだよ、市原は。なんだこれ、モテモテ男の面目役所ですね。いや、これ納得いかないよ、これは。そして対するは金倉金太郎。金の字はこれちょっとただならぬ思いでしょうね。さあ大きな手拍子で金村金太郎、2000年バージョンであります。2000年バージョンだ。横の親父困ってるよ。いやこれファンの方も2000年バージョン早く覚えないとね、いけませんね。これ金村ちょっと突っ込んでくれないかな、これ。どういうことだ。おかしいよこれは。まあね、ああいう情けないやさ男系にはなぜか女性は惹かれていくというね、この側面もありますけれどもね。いやいや、本当ですじゃないよ。おかしいよ、やっぱり。おかしいね。おかしいでしょ。そんなにかっこいいかな。まあ、確かに斉藤さんよりはかっこいいけど、どう見ても。さあリング中央、仁王立ちの金村純ちゃんです。金村もいいけど純ちゃんもいいな、やっぱり。2000年早いバージョンだ。やっぱり2000年だからね。テンポアップですよ。さあ一気にエンターテインメントな空間に突入しました。おい一夜。誰なんだ。俺が言うのも、まあ、大きなお世話かもしれへんけども、どうすんのこんなんで。今はもう会場全員のことは大変しましたね。せなちゃんのこと考えたことあんのか。せなちゃん、誰、おばさん怒ってるよ。怒ってるよ。どうすんのよ本当に。スリアちゃんはね、今日からリッキーさんのマネージャーやるって言ってたよ。言ってたよ。そういうなんじゃないのよ。草薙純ちゃん、よくお世話になりました。でも純ちゃん、あんたも女の子やろ。セナちゃんの気持ち考えたことあんのか。セナちゃんどうすんのよ。かわいい。ちょっと女の子せめてもしょうがないでしょ。やっぱり僕がモテすぎんのかな。ああ一ちゃん最高。もう一ちゃん最高。よし一ちゃん、あんたハードコアや。ハードコアルールで試合やろう一ちゃん。おっ、市原が。それは無理だよ、それは無理だよ。金村に認められましたね。それは無理無理。ドレスラーが嫌がってどうする。俺も大日本に上がるのデスマッチ怖いね。じゃあ皆さん、正月早々フライングキット市原対 金村金太郎のハードコアな試合見たいでしょ。無理だろ無理だろ。純ちゃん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 、いいやろ。いいよ。あいいよ。全く異分子が飛び込んできましたね、やっぱり。これ、うん、いいよって。これを行う試合は、反則なしのハードコアルールで行われます。意味分かってんですかね。シングルマッチ30分1本勝負を行います。赤コーナー198パウンドフライングキッド市原。あの人何、あの投げた人が気になる。赤コーナー235パウンド金村。わずかに投げた人は何。ハードコアだハードコアだ。
あ、なんとなく傾向わかるよ。わかんないよ。何の共通点もないでしょ。おお、いや、一ちゃんはハードコアだからね。さあ、市原がまずは飛んでいく。いっちゃんね、ハードコアルールだからな。市原ね、いつもゴングなって10秒ぐらいはいいんだよね。斉藤さん、うん、言っていいことと悪いことがある。そうすか。新年早々、おっと、これはうまいぞ。おー、市原が場外コルバタを見せた。テレビの前でね、見事、はい、こたつの中で喋ってる人じゃないんだから。テレビ見ながら最初の10秒はいいんだよね。今、そんなこと、今のコルバタ見たでしょ。まだいいんだから、もう20秒経ってるよ。20秒はおろか、もう1分ぐらい経ってますよ。斉藤さんで言ってるの。さあ、市原が完全に金村を捉えた。おっと、あ、逆に振り返される。これね、純ちゃん、あ、ちょっと心配そうに今純ちゃんのウエスト見て、ね、すごいウエスト。ウエストはいいから試合に ね、 ね、行きましょうよ試合に。純ちゃんも本当、なんか胸ときめくな。え、あなたが胸ときめいたって関係ないんですから別に。今年はもうそういう失敗のないようにしますよ。失敗したんですか、なんかなんか失敗したんですか。僕だけじゃないんですけどね、胸ときめいて。そう、勝負だよ。あ、ときめくのは勝手ですけどね。あっと、放送席周辺にも約1名います。なんですか。いやいや、でも本当ね、はい、あの、純ちゃんはね、あの、よく分かってなかったんじゃないかな、ハードコアルールが。うん、いいよって、あの感じね。市原があんなに嫌がってる。普通のマネージャーだったら、あの、市原のことを思ってやらせないんだけど。ああ、おそらくマネージャーという自覚はまだないでしょう、純ちゃんに。とりあえず市原に騙されて連れてこられちゃったみたいな、そんな雰囲気じゃないですかね。市原はだから僕らが知ってるのと違う夜の顔があるみたいですね。いやー、ものすごいんじゃないですかね、そのスカウト力とたるや。怖っ、怖っ。多分ね、全く僕らの知らない市原君がどっかに潜んでるはずです。いるんだね。じゃないと、こんなリング上は不甲斐ないですから、ね、基本的に。あの、殺人犯人の中でも普段はいい人だって言いますからね。そうですよ、全く違った顔があるんじゃないですかね。ちょっと顔あるね。あー、ちょっと待ってください。早くもハードコアな展開に、市原がタジタジ状態に陥りそうですよ。あー、あー、これ純ちゃんは近寄らない方がいいよ。そうですね。あー、あー、すごい鉄柱。今ね、あの音聞きましたか。金村はね、金村はあの純ちゃんのことがあるから余計怒ってんじゃない。これ純ちゃん奪おうとしてんじゃないですか、金村は。見てましたよ、邪道の後ろの順番待ちで。2番手でしたからね、金村は。さあ、あ、あ、また行きますか、これ。あああ、おいおい、それは先発と同じフィニッシュやけど、我慢してな。フィニッシュ宣言しちゃいましたよ、フィニッシュ宣言。さあ、これは市原、このまま敗れては不甲斐ないですよ。いやいや、不甲斐ないっていうか、これはこのまま、ああ、でもこのまま行っちゃいそうですよ。市原選手はこういうスタイルはちょっと全く未知ですからね。これは、あのね、こういうスタイルはないからね、市原さん、今までね。これでもね、ああ、やった、さすがに市原。ああ、危ない危ない危ない、お客さんも危ない。お客さん大丈夫でしたかね。あ、市原、これちょっとハードコアに目覚めましたよ。市原強い。市原、実はこれハードコア強いんじゃないの。市原、え、俺らの知らない顔がある。市原には野生味を帯びたね。市原強いよ。市原、市原、なんかターザンみたい。すごいね、市原。ターザンみたいなってきた。野生味を帯びた。おー、市原、これはターザン。市原すごい。市原、これ市原っていう言葉の意味を我々は考え直さなきゃいけませんね。言葉の意味は考え直さなくていいと思うんですけど、市原はこれ、しかしこれはハードコアだね、市原は。いやー、金村はこれ、金村の交代ですけども、市原のすごい側面を今引き出しましたよね。あ、あら、あ、ハイジャックだ、ハイジャックバックブリーカー、ね、去年の12月のリッキーさんの試合もすごかったんですよ、市原。危ない危ない危ない。市原はね、なんかね、成長してますよ、どんどん。女性を踏み台にして。踏み台ってことはないでしょ。踏み台ってことはないけども、踏み台にしてみたい、されてみたいね。え、されてみたいね、踏み台に、純ちゃんの。うわー、これはしかし爆山フィニッシュかな。純ちゃん可愛いな、色白いね、純ちゃん。純ちゃんいいですね、持ちた香りに似てますね。さあ、斉藤さんは、わー、
さあこのバック山スペシャルはおお純ちゃんパワーよ。純ちゃんパワーですか今の。はあやっぱね女性の力ってな、ね、恐ろしいですね。女性が変わると男は元気になるなんてよく言いますけどね。よく言わない、よく言わないよ。新しい相手だと燃えるね。新しい相手だと、うん、いやでも少なくても未知なるパワーが働いたというのはね、斉藤さんだってそうでしょ、やっぱ新しい相手だとね。いや何私はもう10年間、ね、苦楽を共にした妻がおりますので、あー偉い脇目も裏あーうわー市原すごいな。市原はどうしました本当すごい気がありますよやっぱりね。いやまあ純ちゃんパワーと言っていいんじゃないですか。あーうわーこれはねいくら強くなってるとはいえね、あー危ない危ないあーとハードコアルールだから場内でいい。いやでもね、市原すごい男を見せましたよ。だってあー、純ちゃんが純ちゃんもこれね、うわ、羨ましいわ。いや、これはね、純ちゃんも大丈夫っていく気持ちわかりますね。いつもの不甲斐ない市原とちょっと違いましたよ。なんてことよ、本当これはもう。はー、市原がね、男っぽくなってきたな。市原はすごい。市原は本当に去年の正月とかと比べたら別の選手だよね。完全に ね何でもいけるもうオールラウンドプレイヤー。そこまそこまでいますか。おストップザミュージックもう止まってるよ止まっとるよ。この前甥っ子の話をしましたよねこのディレクティビを見た後電話がかかってきました。おじさんのことも大好きだっていい話だ。ますます元気に頑張りたいと思います。この甥っ子がなんと今11歳なんですけども、中学校卒業したらレスラーになると僕に言ってくれました。うわいい話ですね。まあ、今日はちょっときつかったですね。ボールズマホニーとの試合を思い出しましたよまあ今日小鹿のこととかいろいろあって面白い話はできないけども今年もよろしくね。ありがとうございました。この人は一体あんた誰みたいなキャラクターになってますかね。ここでもいや金村ってのはこれ根っからの芸人ですね。このペースでエンターテイナーと一口には語り尽くせないぐらいの芸がありますね。あの芸としてはね、まあ僕も芸事の詳しい方はよくわかりませんけど、梅沢富美男さん並みやね。梅沢富美男さん並み、いやもうどうかしたの、いわゆる文化人としてももう通用する域に達してるんじゃないですかね。人の気持ちをガチッと掴む ねいやー見事見事、何もかもがパーフェクトと言っていいんじゃないですか。2000年の金村ね。いやいやいや金村充実してますけど本当に期待したい。さあ2000年はまた市原どういうこと。もあれ純ちゃんも市原も土足さんと俺は控え室に消えてった2人が気になるよ。もうではないんですけどもね、控え室に戻っていきましたが、おそらく純ちゃんの膝枕でいいな。その間その点俺は横にいるのこんなハゲ坊主ですからね。本当にハゲ坊主は人のこと言えないでしょう。いやすごい市原すごい。さあこの後は FF ブレンバスのニュースフラッシュをご覧いただきましょう、はい、改めまして明けましておめでとうございます。おめでとうございます。別に失敗したわけじゃないんですけどもね、私あの心機一転頭を丸めたっていただきまして心新たに2000年を迎えようということで ねテレビご覧の方消しますよこれちょっと不快なツーショットになってしまいましたけれども、あ帽子ね、はい、ということで、あ回さないでくださいね。最後までじっくりとこの、ね、あこれで見やすくなった FMW の2000年を、まあ、斉藤さんはね、はい、あの去年いろいろ不始末あったからほら、いや失敗したわけではありません。いやいや、ね、あれだけ出現が多かったらしょうがないですよね。まあとにかくあの新規って2000年は全く新たな気持ちで私は、はい、この FMW をまたですねこのお届けあの皆様にですね激戦をお届けしようということで。女性関係ではないんですよね。いやまあそういうことではないですよ、はい、もう余計なこと言わないでくださいね、はいはいはい、いや今日は面白いね、はい、面白い試合がね目白押しでここまで2000年の FMW はすごい、はい、
もう大変なこうハプニングもありね。まあね、ちょっとね、豪華キャストですけれども、まあこの後も大変なことになってるわけです。あの小鹿さんの乱入とかちょっとね、はい、あと始まるかったけど、乱入といえばですね、先ほどから何してんですか。はい、先ほどからですね、杉坂さんが僕の方が先に坊主にしてんですから、僕が帽子かぶることないんで、まあいいです。何？はいはいはい。はい、あの先ほど杉坂さんが気になさっているですね、風紀コード。風紀コードがですね。テロ、テロ予告してるんですね。まあこのあたり実は12月のですね、16日、はい、17日にですね、一連の記者会見の模様をまずご覧いただいて、そのあたりの冬木果たしてどうなるのかという部分をちょっと VTR で見れるんですか。ご覧いただきましょう。どうぞ。いい仕事してますね。まずはアメリカ行って盗塁だって喋っていろいろ喋って、それで ECW ジャパンと作って、まあ FAW でできなかったエンターテインメントともう一回ね ECW でやることでした。それで俺がこの ECW ジャパンを作ってその代表ってことになった正式に。 ECW の選手は全員使えるけど、まあ日本でここに参加した人がいたら、これは正直な話ね、あの経験者優遇するからたくさん来てほしいね。お願いします。はい、こちらお願いします。実際 4D とは多分接触を持ってないはずです。 4D の方も冬木とは会っていないということを言っておりましたので、今後も、まあ、ECW に関しては今まで通り FMW、ECW というラインはそのまま、強化された形でこのまま提携という形になりますので、自分から見て FMW さんの目指すプロレスっていうのが、私がこれからやっていこうと思っているプロレスにすごい近いものがありまして、社長の方からお話をもらった時に、まあ、私は何でもやるよと、ね、女子プロが盛り上がるためには何でもやります、ぜひ私の方からやってくださいと、思いました。何だお前、女子部の手越えだお前、1日間お前いくらだろうだこの野郎、お前な25日とな日本からの金出しちゃうじゃねえのこの野郎、お前いけるわけねえだろお前この野郎、お前ねえあんたバカじゃん、そんなメイクして、ね、25日お前25日で前が25日だ、ああ何やってんの、女の気がして、おい、それがお前プロスだこの野郎、お前俺がなお前1月2日のな小焼けホールにな乗り込んでやるからな、お前な1月2日からな俺のな復讐の始まりだ、お前2000年はお前 ECW ジャパンとしたからこの野郎、お前よく覚えとけよ、 H 新井としてお楽しみはこれからだろ、お前ら。はい、という冬木さんめちゃくちゃになりましたね。最初冷静に話してたのに、なんであのメイクしてたのか未だによくわからないんですけどもね。そのメイクを見て変なメイクしやがっててあんたがしてるだろうっていうね。京子もね自分のメイク見てね、まあ、いずれにしても意味不明です。何やってんだ、女に手出してって言ってあの二人試合してますもんね、あの後。そうなんですよ、めちゃくちゃですね、めちゃくちゃですね、支離滅裂という感じなんですけど、いずれにしても ECW ジャパンというものをですね冬木がどうやら勝手に設立したと。そしてこの今日ですね ECW ジャパン名前はいいですけどね、今日この後楽園ホールに殴り込みをかけるリベンジをするというふうに宣言したということなんですね。まあ果たして本当にそんなことが行われるのかどうか、まあもちろんあの FMW 荒井社長は全面的にそんな事実はないと、うん、ECW ジャパンなんていうものはないというふうに否定してましたんでね、今日はそのあたりがちょっと心配ではあるんですが、おそらく冬木は来ないのではないかというのがね、お方の味方なんですけど、ちょっと杉崎さんがかなり心配なさってるんでね、ちょっとボロクソ言いすぎましたからね、ここのとこ。あーなるほど、本当に来るんだったらもうちょっとよいしょしとけばよかったと思って、ね、いやそれはジョークですけど、まあ体を張ってどうやら杉崎さんが阻止していただけるということでですね、先ほどもきちんと宣言がありましたので、はい、私はかなりホッとしてるんですけれどもね、まずここは安心か安全だろうなということで、いやまあしょうがないですよ、
我々で体張って阻止しましょう。我々でってね、我々でってなんいつから人2人になったら、まあ、頑張りましょうとにかくね。なんとしてもこの平和な向井君もほらいい顔して待ってるし、平和な FMW をですね、なんとかこう私たちはね、今いい感じで来てますからね。いい感じで来てますから。2000年もこのスタートをね、怪我されないように、うん、おまけに今日のメインイベント、はい、田中黒田ね、これも面白いですね、うん、ということで後半戦じっくりとお楽しみいただきたいと思います。後半戦どうぞ。赤コーナーよりリッキー富士マネージャー若菜瀬奈入場ですよっ。さあ瀬奈ちゃん、何ですか。え、ちょっとおかしくなったじゃん。何ですか今の。何どういうことですか。もういい加減にしろよ。ちょっと待ってくださいよ、これはさておき、なんとも劇的な入場であります。やっぱりいやロックンローラー妙に効きますね。もうねセナ咳込んじゃいましたけど、セナちゃん帽子も似合うね。いやセナちゃんをマネージャーにつけて、またしても意気揚々のこのリッキー富士、この歌声はとどまるところは知らないわけであります。俺この歌好きなんだよ。いや人生最大の喜びに浸ってるんでしょうね今ね。さっきのアカペラだったんですが、これリンキーさんもいつも生歌ですからね。谷本さんもそうですけども、谷本さんの生歌とかなり違いますけれども、いやー2000年にふさわしいと2000年はこの曲のシングルカット。大谷久勝谷本智美入場です。またしても生歌、これは本物、本物って言っちゃあれですけどもね。いやいやそうですよ、だってきちんとシングル CD は出てないんだから。そうですよ、アルバムは東芝 EMI から出てますけどね。はい、僕もあの文章書いてますから。なるほど、ぜひ買ってください。マキシシングルアナ出してほしいですね。そう、さあ谷本さん、新春から谷本さんにお会いできるとは非常におめでたい。やってみなはれ男の勝負、うちがあったりするが突き落とそう気分がね、また元に戻ってきましたね。やっぱリッキーさんと違ってプロの人の歌の時には喋れないね。喋れない喋れない、もう本当聞き惚れました。来年はもう紅白でしょう。明けましておめでとうございます。おめでとうございます、はい、プロレス界は大谷選手、そして演歌界は谷本智美で、今年もどうぞよろしゅうお願いいたします。いや相変わらず奥ゆかしいこの挨拶がいいですね。そんな奥ゆかしくもなかった。同じく赤コーナーよりミスター雁之助 H マネージャー雁次郎入場です。もうマネージャーだよ。マネージャー雁次郎さんもこのスポットライトを浴びて入場してくるんですか。華々しく、これはなんかちゃん他のマネージャーに比べると男らしいじゃないと。
いやでもね、老若男女取り揃えてますから、まさにエンターテインメントですが、まだパスが胸に光ってますけどもね。いや、ガンジローさん、もうなんか本人結構その気になってるところがまたおかしいですけども。いや、さあ、何らかの才能があるんでしょう、きっと。ああ、ガンジローさんにはね。さあ、エイチが吠えるか、2000年華やかだね。ガンジローさんだけ上に入れてもらえないの？まあ、そこはほら、ガンジローさんはやっぱり、うん、あれ、ガンジローさん帰っちゃうの？何事もなかったかのようにマイペースですね、ガンジローさんは。お正月っぽい華やかな試合になりましたね。はい、さあ、そして ECW 4選手はこれ未発表なんですね。 ECW から、まあ、相当の強者がまた来るみたいですよ。11月以降、あの ECW の選手12月も来ましたけど、いいですからね。いや、どの選手もまさにハードコア、ちょっと近寄りがたい雰囲気ありましたけれども。ああ、いいな。さあ、おーっと、魔法に、魔法にだ、オールズ魔法に、そしてしょっ、おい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 、あれ、大ブーイング、これ今日、京子と小屋で、おいおいおい、追放したんじゃないのか、これ何、追放されたんじゃないのか、おい、この4選手ってこと？おい、誰か追っ払えよ。これちょっと、あの、どういうこと、どういうこと、どうなってるんだよ。これどういうこと、これはどうなっているんだ。ちょっとこれ、新井さん、ちょっと待ってください。新井さん、ちょっと待ってくれ、これ、おー、こんなことは許されんだろ、ね、何言ってよりも、これはね、あの、いや、仕組まれてましたね、完全に。いや、仕込まれてたって、これ何、乱入っていうよりも、これ何、ECW ジャパンって何、ECW の選手ってことなんですか、これ。いやー、分かりません。あー、京子は何、京子は。いやー、分かりません。井上京子は何のつもりなんですか、これ。さっぱり分かりません。いやー、俺は ECW が派遣されてきた。ECW ジャパン代表の冬木行動だ。もう一度ありやった ECW に言え。ECW 言わないよ。井上京子は俺がスカウトした ECW ジャパンの第1号のレスラーだ。ちょっと待って、井上京子が ECW の選手ですか。あー、なんと、佐藤さん、え、今、新井社長は飲み合いの時にどうやら、新井さんが今控え室へと、新井さんは誰、うわー、そしてリング上は京子、京子が男の中、女が男の中の男を懲らしめて、どういうことこれ、どうなってんだよ、おい、さあ、男の見せろ、ちょっと待って、いや、やっぱ男の中の男だから、うわー、これさすがにね。いや、それにしても京子ってのはでかいですね。でかいね。大家さんと引けを取りませんでした、今リング上で。リッキーもいいね、リッキーも。でもちょっとなんだかよく通信できませんけど、杉田さん、この選手は ECW の選手ですか。これはですね、僕はプロレス博士ですから何でも聞いてください。な、誰ですか。この人はね、 ECW のマットにもね、一度は、はい、一度っていうかね、何度か見たことありますね。え、私もヒットブル1号、ピットブルーズのあの2人組で新日本にも来たことがあるという。それがね、1号の方ですよ。よく1号って分かる。1号の方ですか。1号の方。ああ、ピットブル1号ですか。これはね、これリッキーさんはね、うわー、ちょっと待ってください。これは保管の引き渡りじゃないですか。これは後楽園ホール無法地帯。私たちは、ね、今ね、京子かな、京子と H ですか。京子と H だ。ああ、うわー、すごいこと。これね、京子はね、そして H と冬木だ。H と冬木、ちょっと待って、これ何するんだ。さあ、京子が H にラリアットをしようというんですか。京子が H、 うわー、京子は強いな、おい。京子は本当にね、岩見
このガンノスケとマホーニーが今リング上、ガンノスケとマホーニー、ああマホーニーがビールを撒き散らしてもう、これは大変な、ちょっと2000年の FMW マット、これどうなっちゃうんだよ。冬木は追放だったんだけどね、やっぱ頭がいいね。頭がいいってなんてこと言うんですか杉崎さん。リングはおろかね、この会場に来ちゃいけない人が来てるんですよ。何の意味もないでしょこれ、追放した意味が。まあそりゃそうだ、完全に何の意味もないですよ。ただあの冬木なりに一生懸命考えたんでしょ、これは。えじゃあ ECW から派遣されてきてるから文句の言いは確かにないんじゃないの。いやポール E がね、冬木のことなんか知らないって言ったって新井さんが言ってましたよ。本当に派遣されたかどうかこれは疑問ですけどね。斉藤さん、ポール E よく知ってます？知りません。ポール E は結構いい加減な人間ですよ。あーいい加減っていう話聞いたことありますよ。うわー、そして今度がマホーニーに、大谷さんが強固に、そして男の中の男と女がやり合っているという、ね、これね、女なんともわけのわからない図式になっていると、ね、ああ強固と、そして大谷、ね、強固にしてみると、あの去年僕もねその時試合場でお会いしたんですよ、はい、パリーアピアンの頭のね、はいはい、やりましたね、あの時に負けたんですよね、やっぱりね、まあ、あの大会で実は冬木コードとシングルマッチやってるんですよ。これしかしね、もう何から喋っていいのか分かりませんけど、冬木、はい、確かにちょっとスタイルがね、あの2ヶ月前とちょっと違うというのは、あのもともと冬木コードって人はね、あの、はい、アメリカ志向があった人ですけどね、はい、ちょっとねスタイルはアメリカナイズされてますよ。あのタイツなんかもね、ちょっとこう超のチックな感じになってきてますけどね。タイツ、ブラック、ブラックタイツ見て、もうあのなんかもう向こうに出てかっこいいですか。でも割と、まあでもちょっとスタイル悪いからね。さあ、あの京子と二人いるとなんか兄弟みたいですよね。これはおそらくあのネオの大会で時にはまだ足りもんね、そういうことはなかったんですけど、あの25日に実はちょっと気になるね、うん、冬木が京子にあの、ねええ、T シャツを渡すという、ええ、やや気になる結末を実は見たんですけれども、まさかこんなことが待っていようとは。それね、だから冬木はね、あの選手をスカウトしなければいけなかったのは事実だと思いますよ。石田ジャパンが本当の話なら、ね、H 流血、H 流血、なんということか、まさかね、フォークだよフォーク。いやまさかこの FMW マットがね、またこういった形で血塗られようとは思いもしなかった。これはガンちゃん、はこれでもね、いいチームなんだからね、なんとかなるはずだよ、これは。ガンちゃんもね、ちょっとこれ、H 危ない、H 危ない、H 危ない、うわー、魔法にのハードコア、そして、不気味に北総M冬木コードをしてやったりか、なんという男なのか。ECW って言ってますよ、冬木も。本当じゃないですか、これ、ひょっとして。本当に ECW から派遣されてきてるんですか。だってそうじゃないとマホーニーとね、ね、もう一人。いやでもね、私はちょっと FMW のこれセキュリティ体制にね問題ありますね。セキュリティにも問題あるけどね、ピットブルとね、マホーニーが一緒にこうやってね平気な顔して組んでるっていうことはね、何にも話ができてなかったらないよ。ああ、語りじゃないよね、雰囲気の。ECW ジャパンってのは事実でしょ、これ。こうなると多分そういうことになりますか。だってマホーニーとピットブルが組んでるわけですからね。まあ確かにね、しかもマホーニーだってね、新小岩あたりに住んでるんじゃないんだから、わざわざアメリカから来てるわけですからね。あたかもね、冬木の指示のもとに動いているように見えますよ、見えますよね、見えますよ。いやーこれね、恐ろしいチーム、これちょっとまずいね。冬木は何ですか、チームノーリスペクトの次は ECW ジャパン、これ実態のある組織だっていうことですか、これ。いやだってそうじゃなかったらこのマホーニーとピットブルは来てないんでしょう。まあ実際2人とも、あのマホーニーは間違いなく ECW 所属選手ですから。うわーすごいラリアット、こんなことでスリーカウント。2000年 FMW のスタートはまさに
に切れないですよ、こんなことではね。と思ってたこっち人はいないと思いますけど、これまずいな。これね、社長も今いないからね。あー、もう完全に無政府アナーキー状態だ。まさかこの FMW のマット2000年もこういった形で血塗られようとは。なんと強固怪力、あの H をパワーボム。恐ろしいです。女ですかこの人、本当に女ですよ。表現ね、表現、そうそうそう、はい、表現としてはね。ただね、あの遺伝子学的とか生物学的には女性でもね、わかりませんな、これは。うわ、今のマホーニーの技も。マホーニーはすっかり FMW のマットに染ま、あの、なんていうんですか、慣れたっていうことないけど、若者顔ですね。というかね、なんていうんですか、日本のこの空間をこうなんか自分にこうね引き寄せてますよね、不安も含めてね。冬木が ECW に行ったのはあれはいつでしたっけ、12月でしたっけ。そうですね、魔法人の来日が12月の、いや魔法人はあの11月のアリーナにも来てます。前回、いや その後ですね、12月来た時は、12月はまだじゃあ ECW ジャパンはやっぱないね。そうですね、あの段階ではまだ正月休みの間に急転直下、何か斉藤さんが頭丸めてる間に世の中は動いてたねえ。いや別に私は関係ないです。いやこれはこれね、H ちゃんの流血が心配だな。すごいおびただしいこの鮮血であります。いやまさかあの H の明るい表情がこういった形でね、2000年血にまみれようとは予想だにしませんでした。あー、せっかくの新しいね、新しいあのタイツがもう血にもう染まっちゃってますよ。そうだ、今日からニューバージョンだね。そうなんですよ。あー、もうとにかくこの日陰でこのさあ、ショッテーだ。おー、ガンノスケ、さあ、荒ぶれ金髪狼さあ、今度はピットブルとガンノスケ。おー、ピットブルもさすが鋼の体だ。おー、これはうまい、これはうまい。あ、さらにルールは OK ですから、さあ、そしてリッキーだ。リッキーロックンロールを、今こそロックンロール心に響け。さらにピットDDT。リッキーさん2000年乗ってますね。乗ってる乗ってる、え、だってマネージャー若菜瀬奈ちゃんを手に入れて ねえ、もう怖いもんないですよ。さあ神風だ、2000年一発目いったぞ。さああれがまま、あれがあの去年新井社長病院、おお、男の中の男、お、去年、去年もやった、去年もやったやつ、ミサイル、アラブルミサイルですよ。アラブル神、アラブル男、ミサイルね、すごい、ものすごいですよ。おー、グランドコブラ、グランドコブラ、カウント2、男、岩石、おー、巨漢魔法に夜投げ捨てる、岩石落とし、去年も言いましたが、年末年始絶好調男ですね、本当に。エイジャイ、エイチ、さあ、ちょっと鮮血が、あー、かなりひどいですね、エイチ。あー、フォーク、フォーク、フォーク、マホーニーがフォークを持っている。よーし、さあ、フォークを奪い返し、奪ったぞ。うわー、額にフォークを突き刺していく。さあ、エイチのリベンジが始まった。正月早々、過激だね。あっという間に流血は魔法に。うわー、実にハードコア。うわー、正月早々、お茶の間にショッキングな映像が。うわ、血の霧が。いや、2000年の幕開けがこんなことになろうとはね。さあ、でもなんか俺的には賑やかでいいと思うんだけどね。賑やか、行ってしまえ。もうこの際ね、H のこの弾けんばかりのファイトに期待しよう。カウント 2.7。 あ、フォーク加えてんじゃないの H は。あ、本当だ、あのダークサイド以来これ好きみたいやね、これ自由奔放江崎 H ですから、何しても OK ですよ、何しても OK。 さあ
ニュートラルコーナー椅子を持っている。なんだなんだこのまま。おお抜けた。おお魔法に怪物。魔法に怪物だよこれ。うわ後ろ。おこれ胴回りね150ぐらいあるでしょう。エイチも完全にねフェニックへの転身をね歌ってましたけど、いやもう全く遜色ないですよ、ね、もうあの魔法人を投げつけましたよ。今投げっぱなしアーマンでね。さあおっとダブルの HH。 おお強子は完全にこれは男子でやる気だね。あのどうかするとこのところ女とやってないんじゃないですか。強子は25日冬木とやってるからね。でも冬木とねやれたってことはねやれるってことですよ。シングルマッチですから、うん、もう完全にあの女子のスケールは超えてましたからね。確かに実際問題ね強子女性だと思ってたらえらい目に遭いますよ。僕もねこういう格闘家としての彼女は知りませんが本当すごいですよ。酒飲む量もすごいしね。酒飲む量はすごい、許されないんじゃないな。ことは許されないでしょう。おいお前らお前ら全員を聞けよな。うるせえよ。私は女子部再建の関係ねえんだよ。私は井上京子のために自分のためにこれからやっていくんだよ。悪かったのレブでなんだ俺はデブだからこのリング上がれんだよ。おいちょっと待てよく聞け、お前らよく聞け。 FMW の男子お前らこれから私が暴れまくってやっかんな。男子でやるって言ってるよ。おいこれはちょっとまずいだろ。お前らみてえなバカな頭じゃなんで俺がここにいるかわからねえだろ。何言ってんだよ、いちゃいけないんだよ、ここには。その答えをな、詳しく知りたい奴は、明日の新聞読め、バカ。うわそう、新聞は読まなきゃいけません。いや、まあ確か新聞は読まなきゃいけないですけど。僕もあの、スポーツ新聞撮ってますからね、はい、家は。スポーツ新聞ね、はい。一般紙は撮ってないけど。はぁ、それにしても。これはでもね、新聞読んだら詳しく書いてあるって言ったけど、どうなのかな。納得いく説明を記者の皆さんにするということですか。これちょっとね、H 雁之助、大谷さん、実機は納得いかないだろうけど、これしょうがちょっと。いや新ミレニアムのスタート、ちょっとこんな形でね、なんかあるんですか。いやこれは H としては。冬木よくできたね。80点だ。ちょうど俺と雁之助君の相手がいなくて退屈してたとこだ。もう一回ガタガタ言うなよ。お望み通りもう一回追い出してやるよ。それから京子ちゃんそんなに男に飢えてんだ。かわいそうだからさ俺とガンちゃんでしばらくお付き合いしてあげようじゃないの。覚悟しとけよ。お楽しみはこれからだ。これはでもエイチもこれ大流血なんて大丈夫かな。ちょっとね貧血だと思いますよ。ねちょっと貧血状態ですね。いやー急転直下えらいことになりました。何が起きたのかもよく分からないんじゃないのかな。俺らも分かんないけど FW 風雲級を告げましたよ2000年。まさかこんな形で新たなる
千年期を迎えようとは誰が想像したことでしょうか。まあでも本当ね、賑やかなのはいいと思うんだけど、こういう形はやっぱりでもどうですかね。ちゃんとした手順を踏んでねやるならともかく、ちょっと納得いかないですよ私は。 ECW ジャパン本当にやるんだとポールインも来りゃいいんだよね。これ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 こういうことですから、ポールインの ねこれこれこういうことですから、冬木行動をもう一度一からよろしくお願いしますっていうんであれば、ポールインどうなってるんだって話は当然これ公式に発表しないとダメでしょ。うん、あのこれこれこうでどうでしょうってのはありだと思うんですけどね。追放した人間ですか、うん、こんなことだって、あの無期懲役のあれですよ、殺人犯が1日で出てきちゃったようなもんですよこれ。まあそういう世の中ですよ今は。いやそんな世の中じゃないですよ。いやこれはね、これちょっとでも本当に今後ちょっと気になりますね。これ今日のことが法的な意味でもどうなるか、これひょっとしたら営業妨害ですよ、あの本当に上がっちゃいけないルールなんだったら営業妨害でしょう。まあこれただね、あのどういった形で契約でね追放というものを契約で示しているかっていう部分は私にはわからないんですけれども、うん、まあ少なくてもこれ今までのねこれ流れから言って上がってはいけない人でしょ。そうですね、どう考えてもこの辺約束事としてですよ、うん、島田裕二さんのコメントが欲しいところですね。なんでそこで島田裕二さんに聞かないさっき言いましたからね、広くみんなの意見聞いてみたいですよ。杉作さんはねこんな空気を告げる FMW の一大臣の時になんでそういうつまらないギャグを言いますかね。本気ですよ、僕いろんな人の意見リサーチしてみる必要があると思うんです。こういうの僕らだけではちょっと何とも言えないでしょ。赤子のより黒さあ、いよいよメインイベントを迎えます。さあこれはでもえらいことになったけど、黒田に気分変えてもらおうね。黒田対田中ですよ。2000年、もうこれは最初のねこの興行メインイベントにふさわしいタイトルマッチです。 WEW 選手権試合、まずは挑戦者黒田哲弘が赤コーナーより入場だ。さあ最高の旗、顔つきが強い黒田、最高のブラックフラッグを掲げて今堂々のリングイン。おお気合入ってますよ黒田。WEW チャンピオンベルトに挑戦ですから ねさあまさにニューイヤージェネレーション、おそらく最後に雄たけびを上げるのはこの男黒田しかいない。どこのより田中雅人入場です。さあ WEW 第2代選手権者です、田中雅人。これあの WEW のベルトのね重みを増すにはいい試合ですよね。あ、さあ田中雅人、まあ衝撃の ECW への、ね、歩み寄り発言と言いましょうか、の T シャツをね着て、そして一匹狼発言をしました。さあその後の動向が非常に気になるところですけれども、さあそして単身 ECW で、実は一度はねあの ECW のチャンピオンベルトも巻いてね、そう田中雅人よりチャンピオンベルトの一時変換です。日本人では初めてですよ ECW のシングルのベルト巻きましたからね。まあ残念ながら直前にねまた ECW のチャンピオンベルトはアメリカに置いてきてしまったんですけれども、今日は WEW の選手権試合です。黒田最高出てよ。黒田の顔つきが人気をめいてます。235パウンド、くなったぞ。これはいい試合、いい楽しみだな。これは田中の体はまた一回り大きくなりましたね。これ、一回り大きくなったところがこうギュッと締まってね、すごいですよ。ね、アメリカであのブラジエータとマイクオーサム、あれとやって全くこのいわゆる体のハンディってのは全く感じさせませんでしたからね。さあ黒田と田中、
2000年の幕開けにふさわしい今日のメインイベントということになりました。おお、まずは強烈な肉のきしむ音、けたたましい音を立ててのスタートとなりました。さあお互い主導権を、おっと田中が常にバシバシ首を取っていく。おお、どちらも譲りません。これあの田中選手も ECW 行ってますからね、はい、あの ECW ジャパンとの絡みが少し僕ちょっと口には出せなかったけど心配しましたけど、ないみたいないですね。いわゆる冬木とまさかだと冬木を追放したのは田中ですか、ね、だから今むしろどっちかというとちょっと、うん、えっていうのはあるでしょうけど、あ、田中としてはね、俺 ECW 勝手に名乗ってるっていうぐらいの気持ちじゃないですか。自分はチャンピオンですからね、むしろまた改めて腹立つ。田中にどうでしょう、あの冬木のこの事実を確かめるっていうのも一つ手じゃないですか。手だけど確かあのそれはね、あの、マスコミの人も含めて田中に一言聞きたいのは山々ですけど、この黒田とのシングルのベルトタイトルマッチありましたからね。そうですね、これは聞けてないと思いますよ、田中も。だからそれはまあおそらく田中事実知らないでしょうからね。田中はでももしも知ってたらこれ冬木さんの嫌がらせですね。嫌がらせ、この試合、田中集中させまいってするような。あ、なるほどね。いや、それはあるでしょう、まあ、結果的かもしれませんけど、冬木はやっぱりそうやって常に田中に対する復讐はやっぱり、まあ、あの復讐する直接の相手ターゲットは田中になるわけでしょ、冬木にして。一応は新井さんって言ってますけどね、うん、まあでもね、でもそうですよ、田中が実際にはいわゆる実行したのは田中ですから、ここ先は最終的にはこれ田中にも受けられるということになりますけれども、今は ECW っていうこの一つのなんか団体が入ることによってちょっとその辺が複雑になってきましたね。そうですね、あの今 ECW のチャンピオンにもなった男で、いわゆるもう日本人としてはこれ ECW のもう顔ぐらいになってきてるわけでしょ。いや顔ですよ、アメリカでもそれ、そういった田中の存在ってのはこれ仮にもう ECW を名乗る冬木としては一目置かざるを得ないでしょう。 ECW の顔っていうことは、あの WCW、WWF ってもちろんアメリカには2代目じゃありますけどね、はい、そちらと直接的にもうつながってますからね、 ECW の場合は。だからもうあのアメリカの全米のマット界で顔ってことですから。そうですよね、だから ECW ジャパンを冬木行動が旗揚げしても、まあこれにしてみたら別にね、もう、俺の方が上だとは思ってるでしょ。これは本当にね、わーっと、あー黒田はね、あの去年の最初に上げるか、おっと、離脱を匂わせて田中に対して戻ってこいっていう気持ちがあるんじゃないの。いや、しかし今の田中のタックルはまたすごいゴールドバーグ並みでしたけども、さあそのままチキンウィング、アームロック、ものすごい破壊力を見せています。まさに最後オブ田中将人、これはでも普通考えたら田中はずっとあの藤木さんの試合対戦を無敗できましたけど、はい、その時は相手がチームのレスペクトチームでしたからね、チームのレスペクトでしたから、はい、これね、黒田がもうものすごい成長してるでしょ今、あのめきめきすごくなってるじゃないですかこの1年くらい、はい、分からないですよ本当に。これはいやまさに拮抗してますよこれ、実力から言ったらね。まああの気持ちの上ではどうでしょうか、黒田のか、まあ、前回の放送でもお届けしましたけど、田中のいわゆる一匹狼的なね、あの宣言に最も過剰に反応していたのはまだこの黒田でしたからね、あとね、おそらくこの体を持って身をもってこの田中をこう取り戻そうという気持ちは当然あるでしょう。あとね、あれですよ、 H ガンナスケとかそのあたりとね、はい、黒田の場合には構想劇みたいなのなかったですからね。あ、なるほど、黒田的にはね、体調はかなり万全な状態で臨めてると思いますよね、これ今日に至るまで、はい、ここ数ヶ月、うん、しかし田中だ、このチャンスをまさに待ってたっていうようなぐらいじゃないですか、このシングルマッチを、うん、こういうチャンスを。そうですね、それは確かに去年横浜アリーナでレイベン、はい、ドリーマーっていうね、はい、2人と当たっ
対それなんかも確かにさ、ビッグマッチっちゃビッグマッチですけど、勝ちましたから、ね、それとはまたこれちょっと違うでしょう、はい、メインイベントで、今後の意味合いから意味合いにもこう関わってくる試合ですからね。さあなんとか勝利をものにして田中をね、なんとか意中に引き戻していこうというこの黒田であります。黒田もあんまりこうなんていうんですか、あの口でねあれこれ言うのが得意な方じゃないですからね、はい、さあなんとかロープエスケープ。しかしここまではどうでしょう、やはり田中が主導権を握っているかのようにも見えるわけであります。今のところちょっと田中に資格がないですね。ああブリーカー3連発、しかしその痛めた左腕をぶん回した黒田、この辺りの男気たるやね、グッとくるものがあるわけであります。黒田哲弘どうでしょうね、でもあれだけ腕やられるとクローズラインも弱くなりますよね、はい、まあもちろんね、田中はやっぱりもうなんていうんですか、大雑把なように見えてものすごく緻密ですね田中は。あーがこう一見直線的なファイトに見えながら実に緻密に計算され尽くしたこの試合運びというね、まあ、そうじゃないとあの言葉も、まあ、言葉も今通じるんだと思いますけど、はい、空襲も違えばね何もかも違う、その ECW に行って単身乗り込んでチャンピオンですからね、マネージャーがついて行ってるわけじゃないですからね、もちろん。いやそれはこれあのいわゆる日本の歴史においてもですよ、なかなかこれは快挙ですよ。本来だったらねあの FMW からねあの新井さんとまで言わないけど誰か一人マネージャーでついていったっていいぐらいなんですよ。そうですよね、だからあの田中選手はそういうことは言わなかったですけど、うん、ECW 行った後にあの会社の扱いおかしいなんてそれは一言も彼は言ってないけど、俺はそういうのあると思いますよ、あの一人でそういう現場に行かされてね、それもせこい仕事じゃないんだから、ものすごい大きい仕事しに行ってるのにマネージャーもついていってないわけでしょ。あ、田中のいわゆる体制不振みたいなものってのはそういう部分 も、うん、あのそれね、の蓄積もあるんですかね。いや田中はそういう気持ちの人間じゃないと思うけど、溜まってるとは思いますよそういうのはね。いや田中はそんなちっぽけな、うん、ちっぽけな人じゃないけど人間じゃないですよ。いや僕の知ってるねあの芸能の方々なんかでもたまにマネージャーついてこないときは機嫌悪いんですよ。いやそれはねあのその方って付き人になってきてそうでしょしますよ、これ特にあのマネージャーがついてこない場合はその会社の悪口言いますからその芸人さんは。なるほど、うん、俺を軽く見てるっていう、うん、現場にタレントだけ行かせる場合はいわゆるそうなんですよね、その判断基準をね、うん、あの求めたりしますよね、そういうことに対して。そうそうそう、本当はね ECW ってチャンピオンベルト取ってくるぐらいまでの仕事をしてねアメリカ行ってんだから自分にどこまで期待してくれてるのか、あるいは自分をどのぐらいの位置に見てくれてるのかという会社がね、うん、その辺はちょっとどうでしょうか、田中の場合は考えてしまった部分もあるのかもしれませんけどね、うん、だから考えてなくてもどっかには溜まってくるんですよ、その不満ってのは意識するしないじゃなくても。なるほど、だからその杉作さんその不満視野が広い、その不満がね、完全に溜まってしまう前に本当は解決しなきゃいけないんだけどね、これ気がつかないうちに溜まって、夫婦関係とか恋人関係とかもそうですよ、あの取り返しのつかないところまで行ってしまうと、これ本当取り返しつかない。そうなんですよ、だから黒田はおそらくね、その辺はこの辺りで止めたいんじゃないのかな、気持ちで試合で。黒田は割とレスラー同士でこう気持ちが分かる部分もあるんでしょうね。苦労してんのお前だけじゃないよっていうね。あなるほどね、黒田だって必ずしもその会社的に優遇されてるとは言えませんからね、そういう意味では。そうですよね、はい、ただあの、まはい、うん、そうですよ、黒田としても H 雁之助に対する思いっていうのがあるわけでしょ、うん、あるでしょ、あるし、まだ黒田にしてもね、俺だって ECW に行かせてもらってもいいんじゃないかっていう気持ちもあるのかもしれないし、みんないろんな気持ちあるでしょ、これね。ははただやっぱりそのあれだけの仕事もしに行ったのにアメリカに一人で行かせたのはもうこれ田中選手がどうこう言うんじゃなくて、僕はちょっとおかしいなと思います。それは正論かもしれませんね。まあでもこのその田中が一人で乗り込んで一時は世界チャンピオンにまで大したもんですなるっていう、この田中のやっぱりね底力っていうか実力、本当にすごい、本
当にすごいです。ワールドワイド世界どこ行っても恥ずかしくないという。さあこの体勢はてっちゃん勝った。お約束。だからね。あの田中が ECW 俺は ECW に行くんやなんて言ってね、はい、あの FMW 離脱っていうのも去年年末スポーツ新聞大きく出ましたけどね、はい、これあの ECW 移籍っていうことがもしもあったりするとですね、はい、ECW 移籍ってのはイコールアメリカへの移籍ですから、はい、ECW ってのはそこから WCW 行く人も多いし、うん、WWF 行く人もものすごい多いですよね、そのトップになると、はい、だからね日本マットからの離脱っていう意味ですよね。あそうしますといわゆる、ね、もうサッカーで言えば中田そうなったら我々はもう田中に会えなくなってしまうんですよ。いやでもね田中本人のことを考えこれはあの中田がねイタリアに行く時もそうでしたけど彼本人のことを考えるとねあそれはそうです。やっぱり世界に羽ばたいていってほしいという気持ちもあるでしょう。それもある、だからそれが楽しみな一面もあるんですよ。ただまあ黒田としては一緒に FMW で頑張っていかないのっていうね。うわあれ逆にやられました。逆に黒田の助走ラリアットがね返り討ちにあったの初めて見ました、ね、初めて見ましたね。さあそして今南側通路中央でうわここでまさかよもやのパワーボムを食らおうものなら差し物黒田も危ないぞ。うわまさにそのサイボーグの筋肉がうなりを上げるか。しかしこれはなんとか返していく。これはもうここでもうあすごい。あそこからドロップ、あそこからドロップキック出るんですか。すごい。あの体勢ですからね。完全にまだ体勢整っていない中でジャンプしてドロップキックですからね。わあちょっと待ってください。これは危ない。これは危ないぞ。これは危ない。階段の利用して。うわ階段落ちか。逆に。これは黒田。逆に黒田が返せるか。進出させたの地獄車が出んのかなこれ。地獄車ね。デイベン相手に、うわー、あーあーあーあ黒田が一人、ああやられた。2回転、まさに階段落ち、ね。田中はやっぱりね、踏ん張りもすごいね。いや強い、本当岩のようですよ。これは黒田やっぱり無理。まあまあそんなことないよね。わかりません。これは鋼の筋肉が今ね、黒田もここで頑張らないとね。うなり上げてますよ。いやでも本当に黒田ここは。頑張りどころですね。あの一人のレスラーにね、そう何度もチャンスってのはないですからね、はい、このまま黒田敗れることがあってはなりません。そのチャンスをものにできるかどうかでレスラー人生変わってきますからね、はい、これはもう FMW の2000年のね展望にしてもこれ黒田があっさり負けてしまうようなことがありますと これ一大事でしょう。あそれはいけません、ええ、試合結果がどうなれあっさり負けたりしちゃいけません。そうですよ。こっからが本当の勝負ですよ。男黒田哲弘見せとかにはこっからが本当の勝負ですよ。さあ嫁さんも来ないよ本当に。ニュートラルコーナー対角線に振ってさあ椅子が手がっていく。おおこれが魂のラリアットか。おお左腕がうなりを上げた。カウント 2.8。 黒田の体はね打たれ強いですよ。黒田は、ね、さあ串刺しのラリアット。さらにはオートのノーザンライトスープレックス。そのままホールドに入る。カウント 2.8 だ。黒田攻めて攻めて、うん、田中は多少のことではもうびくともしませんよ本当に。それはもうこのね昨年の、はい、リストラ宣言以来もう嫌というほど目で見てますから田中の頑強な体をね、もう多少のことではダメですよ、はい。さあトップロープからエルボー落としていく。さあもう一つ二つ三つぐらい欲しいですねこの大技がね。さあそうだ黒田一気にここは追い込んで追い込んでいきたい。さあ助走うわ足が待っている。あスイングでねおこの体勢ではあははダブルアーム腕を固めてのスイング DDT。 これも新技。あ田中っていうのはね本当にあの一つ一つの技の完成度ってのは本当高いんですけれども、またこれ次から次へとオリジナルのね技を出していくんですよね。しかもそれを完璧に決めていきます。うわー弾丸エルボー
おー、一発弾丸をしかしラリアットで返した。ものすごいクローザーヤブライ一発の破壊力恐るべし。すごい。サイボーグか鋼の筋肉、うなりを上げた田中の右腕、恐るべし。田中はターミネーターですね。これどうやっても死にませんよ本当に。しかしね、これは黒田諦めちゃいけませんよ。黒田も本当ねチャンスないよ、本当に逃すとね。田中にもね必ず資格があるはずです。さあそれをなんとかついていきたい黒田ですが、おお、トップロープからのスイング DDT、 なだれ式と言っていいんでしょうか。さあこれもどうか、危ない。黒田声援が耳に届いているか。黒田はさっきのチキンウィングに固められたやつもそうですけどね、頭下高にもうこれ連続で打ってますからね。いやあのね、あの階段を落とされた時からずっと頭攻撃してるんですよね。大丈夫かな。いやーここはうまい。さあさらにバックを取って、おーっと、あー黒田はねあまりの激しい攻撃にあれタイツ破れましたね、これ。うわー、さあそしてロコモーションジャーマン、さらにこれはカウント押し。タイツ破れましたか。タイツがね破れましたよ。うわー、さあもう壮絶なる戦いを物語っているか。筋肉と筋肉のぶつかり合い。あーこれなんだなんだ、この制空権を制するのはどちらか。弾丸か、あるいは最高の男なのか。てっちゃんカッター、もう一発。さあいった、トップロープからてっちゃんカッターだ。おお、さすがのターミネーターもよろめいたぞ。さあ世界を取った男からその世界を取り返すことができるのか。さあその黒田が、いやしかしバックドロップ高速、起き上がる黒田。さあ左腕スタンバイ、もう一発いくか。うなりを上げろ、どうだ。あ、それでも立ったよ黒田。すごい、あの今のエルボーで立ちましたよ。取り上げたかったと、うわお互いの技をね。あードラゴン、惜しい。完璧でしたけどもね今のドラゴンはね。田中はやっぱりすごい。ただ黒田も普通じゃないよ。あのエルボーをね受けて2秒ぐらい経ちましたね。あのエルボー見ましたか。本当にもう後でスローモーションでご家庭のビデオを撮ってる人は見たことももらいたいですね。ああこれで、ね、ダブルノックアウト。ダブルノックアウトだとタイプライン移動しないですね。さあここはこれはね、黒田はね、死んでも立たなきゃいけない。立たなきゃいけないですよ、俺だったらそんなもう普通の人だったらできないだろうけど、黒田には頑張ってもらいたい、立ってもらいたいね。さあ、黒田が先に立ち上がった。さあ、黒田何やろ、悲鳴に持ちたいこの超満員のお客さんの観客のお客さんの声が届いているのか。黒田は、もう一回てっちゃかってんのか。ああ、しかしこれ危ない、ああ、危ない、危ない、危ない、これは危ないぞ、これは危ない、これは危ない、やめてくれ。うわー、リバースのブレンバスター雪崩式、また脳天を打ちましたよこれ。黒田完全に大の字リング中央。さあおー、田中が弾丸トルネード、しかしこれをかわしてさらにサッカースターの抑え、あー違う違う、そのまま強引に持っていったビーチーボム。おー、いやよく、ちょっと今のね、今の大丈夫かな。あのね角度がねほぼ垂直。生きてますか、生きてますか。ほぼ垂直、これ大意識あんのかな。かなり受け身が危険な状態でした。うわー、これでダイヤモンドダストか。厳しいぞ、ここは耐えなければいけない。ダイヤモンドダスト耐えて、
うわ、抱え上げたが、これもかわされた。お、これは、おっと、今のはハーフネルソンだ。ハーフネルソンで、おお。中からスリーポイントトーンが難しい。ああ、朦朧としながらも左手の握りこぼしはしっかりと握られているぞ。魂の左腕、この黒田コーンにこうするかのように筋肉がボリュームと隆起していった。ラリアットいった、これはいったぞ。田中は、田中からは取れないのかな。不死身だ、まさにターミネーター、不死身の男。まだ起き上がるのか。鋼鉄の筋肉を突き破ることができるのか、黒田の左腕。しかし、うわ、エルボー、ローリングエルボー。おお、決まんのか、この試合。黒田も、一体決着つくのかしら、これ。人生で1回か何、2回しかね、チャンスだもん、これ。今ね、これ起きなくて、いつ、今の AMW ではね、これチャンスが1回来ましたらね。いつ頑張るかっちゅうぐらいのね、ダイヤモンドダスト、これは厳しいぞ。ダイヤモンドダスト、ダイヤモンドダスト。田中どっか打ちましたか。あ、肩かな。あんまりお客さんのつなぎが長いんで、いやー、もうね、私もちょっと喉から血が出そうなんですけどもね。フェリックスを取って、うわー、席が今3メーターぐらい横にずれちゃったかと思いましたよ。揺れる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 、もう地響きだ。うわー、ローリングエルボーかな、ラリアット、これはいったぞ。もう田中から取れないのかな、これ決まんないよこれ。素晴らしい、やっぱり MW 今素晴らしい。ビルが倒れるな、これビルが倒れるよ。うわー、 MMW は素晴らしい。うわー、ラリアット、これは決まった。黒田が勝った、黒田が勝った。まさか、まさか、黒田が勝った、まさか。えぇ、ー、いや、言っちゃ悪いけどね、いや、これは正規のアップセットですよ。言っちゃ悪いけど、想像してなかった。うわ、ついに打ち砕いた黒田の左腕。やっぱあの黒田の左腕には何か聖なる力が宿ってましたね。あの筋肉とかではないですね、これは何か別の力が宿ってましたよ。今もう立てないもんね。うわ、お互いね、俺はこれおそらく終盤はもうほとんど無意識で戦っていたんじゃないでしょうか。もうとにかくラリアットエルボー、ラリアットエルボーの打ち合いでしょ。うわー、すごい試合をもう2000年早々えらいもの見せられましたね。いや、すごい、これはすごい。隣の東京ドームが揺れましたね。ね、いやー、ドームがね、ドームが揺れました、間違いなく。すごい、すごい、おめでとう。見事第3代 WEW シングルチャンピオンだ。いや、これ、ね、言っちゃ悪いけどね、びっくりしました。黒田哲弘新チャンピオンです。言っちゃ悪いけどないと思った、ごめん黒田。黒田の時代が来た、男黒田の時代がやってきた。いやー、本当にね、これ手放しで喜びたいですね、これね。田中どうこうとかじゃなくてね、本当嬉しいよ。
これでも田中には響いたでしょう。田中は、田中は今、田中は肩を落として今控え室へと戻っていきますが、いやでもね、黒田の左腕のメッセージしっかりと、しっかりと田中に刻まれたんだと思うんですが、田中はね、今引き上げようとしてる。あ、今去年の2月俺に言ったことで覚えてるか。今度は俺が言うぞ、田中マイク、マイク、マイク。この辺が黒田のいいところだな。お客さんと常に対話してますから。田中、俺と一緒にやろう。今度は組んでも戦っても俺と一緒に FMW を盛り上げよう。いいな。いいせいなんて言ってどうすんだよお前。ここにいるファン裏切るわお前。そうだそうだ。さあ田中、心に響け。もうこれ黒田だけの言葉じゃないですからね。田中のでもなんか、ね、ちょっと待って、田中は何も言わずに今なんかニヤッとしたようにも見えましたけど、どっちなの。控え室に何も言わずに、ちょっと笑ったようにも見えたんですけど、どっちなの。もうこれはね、黒田としてはもちろんこれ返事聞かないことにはこの試合の意味そのものが問われますからね。あれこれはちょっと控え室の、今黒田が戻ってきました。黒田が今戻ってきました。途中まで田中を追いかけたんですがね。いやこれね、黒田はお客さん置いていくわけにいかないですよ。この辺が黒田の辛いところだよこれね。ありがとう。俺は絶対裏切らないぞ。たとえ一人になっても FMW とこのベルトは俺が守る。なぜなら FMW、そして応援してくれるみんな、それは俺にとって最高だ。もう2000年はね、黒田に託そうよみんなね。いや夢を与えてくれるな。いや2000年もいい年になるよこれ。もうちょっと第5試合が気になるけどね。そう、さっきはちょっとやら気持ちになったけどね。もうそんなのはね、この黒田にとっちゃね、もう蛇みたいなもんだよ。もう蹴散らしてくれ。あんなね、もうダニみたいな連中は蹴散らしてほしいね。蛇みたいなものとかダニみたいなのね、ボキャブラリーがね、2000年なんだから。2000年なんだからね。もっと楽しくいこうよ、斎藤さん。ね、はい。蛇とかダニとかそういうんじゃなくてさ。失礼しました。失礼しました。最高黒田。最高です。ね。黒田にね。まあそうだね、これで ECW ジャパン来て、心配な面もありますけれども、黒田がこれだけ力強ければ、はい、田中もこれは分からないよ。 ECW、ECW って言ってるけど、まだ分からないよ。田中はね、私は戻ってくると信じてますよ。俺もそう思うね。まあでもちょっとなんか気になりましたけどもね、田中の最後の表情ですけれども。いやーでもね、これは今楽しみ楽しみ、これから、FMW 今バッチリ来てるよ。もう2000年最後を締めくくったのはこの男でしたね、やっぱりね。気になるのは、だから少し気になるのが ECW ジャパンの草薙純ちゃんを味方につけたい、フライングキッド市原。気になりますか。あとやっぱり小鹿さんね。おお、6人も3つ全部取ったらだ。最後に一言だけ言います、ね、今日このベルトを奪取した黒田最高。どうもみんなのためにやってやる。やっぱり最後は自分のことをね、自画自賛しないとね。黒田いいね。最後は自画自賛して、いや2000年も平和だぞって、そんな宣言ですよ。いつの間にこんな素晴らしい人になったんだ。素晴らしい人にエンターテイナーになりましたよ。いやー
がね、勇気づけられた2000年もね、元気出してやっていこうって勇気づけられた視聴者の皆さんはね、ものすごくたくさんいると思いますよ。最後にもう一言、今度まだありますよ。今日来てくれたみんな最高だぜ。どうもみんなのために。もうやめとけよ。一応最後自画自賛しちゃったんで、ちょっと心残りがあったのかもしれませんね。さあ黒田最高、黒田最高。いやー黒田おもろい。いやー2000年は黒田に託したな。これはもう最後斎藤さんに対して怒ってましたよ。なんでですか。なんでですか。ハゲが見苦しいって言ってもなんてこと、人のこと言えない。まあそんなことですね。もうすっきりしました。そうですね、放送しめしめということで、はい、ブレインバスター2000年ちょっと心配な面もありますけども、ミレニアムいろんなことありましたけども、はい、最後は黒田がもう全てそういうね、なんか心配を洗い流してくれました、はい、もう2000年は黒田に託しましょう。来月は多分楽しくなってるんでしょ、来月は冬木さん来ないと思いますよ。僕はもう追放、うん、ね、もう、うん、もし来たってね、もう黒田がもう全部一掃してくれますよ。ということで期待したいと思いますね、はい、ということで鈴木拓さん、今日はどうもお疲れ様でした。ありがとうございました。よろしくお願いいたします。